皆様こんばんは、木本お久しぶりベビロトです。よろしくお願いします。はい、本日も玉の毛リミッドナイト、2日目をお送りしたいと思います。遅い方ですね、今日もね。富山さんこんばんは、木本。昨日一丁さんのお父様の趣味の動画生々しくてよかったですと慌てるじじいね。一丁さんの夏休みの話はまだ宮崎県だけですが、他の話題はまだですねと。今節ベビロードも、今日が最後なので大きい的中、してまた、金曜日備えたいですね。今日もよろしくお願いします。お願いします。タゾカルさん、ディエゴさんこんばん、一丁さんこんばんは、キバット。こんばんは。今日は雨が降ったり止んだり振り回された一日でしたと。いきなり降ったり止んだりしてたね、本当に。うん、カバンに折りたたみ傘を入れてたので濡れずに済みましたと。ただ革靴と靴下がびちょび最悪だね。帰宅してすぐ応急処置、新聞紙詰めたりクリーム塗ったりなど、なんとか明日明けそうな感じまで復活しました。今夜もよろしくお願いします。しゃー。サベさんこばきもとラッシャー木村です。オールさん鬼越の営業を見てきたぞこの野郎。金ちゃんベビロトより10倍はテンション高かったぞこの野郎。やっぱベビロトのゲストテンション上がらないよなこの野郎とやっぱ営業の時はやっぱでかくなっちゃいますよ、やっぱ声がね。うん、ケイトラさん、こんばんは、キマト。チャンネル登録者数ペイチャンネル1万5000、ベビロト、7200、ケイリン芸人チャンネル1万、ごめんなさい1300、ちょんまげ小僧113万人、ガブレオストロミーこんばんは、キマト。何ちょんまげ小僧ってのもいるんだ、すごい。113万人競輪じゃないよな、さすがに113万人はこれ多分競輪じゃないね。あ、そう。チェイさんこんばんは、キバット。よろしくお願いします。ハッピーさんこんばんは、キバット。帽子を玉野なんで玉野にしました。ロツキョさんこんばんは、キバット。玉野、室内なのに帽子すれつ、あ、すいません、室内なのに帽子かぶってましたね。帽子脱ぎますね、もっと失礼。ありがとうございます。玉野の帽子でいきたいと思います。高木さんこんばんは、キバット。よろしくお願いします。ということで、早速1レース、ガールズの、予選に行きましょう。まだ1日も勝ってない、帰ってきてからやばいね。はい、1番野口さん、2番松本さん、3番鈴木さん、4番国村さん、5番、高木さん、6番刈込ちゃん、7番新井さんとなっております。自力タイプが267、俺ここ硬そうな気がするんだよな。漁夫のりが1345けど、野口さんがこれ自力出しても、まあ野口さん最近自力も出すんで、自力出しても多分刈込ちゃんの番手から出ていく形になると思うんだよね。で松本さんが、まくってきて、でワンツーって全然ありえるんだよな。硬そうな気がする、ここ。1221でか、野口さんが今日もすっぽんでだったら松本さんの後ろ取れそうな気がするんでね。ってなるとやっぱ1221、相手は逃げ残りの刈込ちゃんか、3番で多分ついてる鈴木さんじゃねえかなっていうね。ちょっとここ綾鷹で、いきます。綾鷹で、あれマジックがね、ちょっと申し訳ない、ちょっとこれ1番人気も買っちゃう、ガミはないから、ちょっとこれでボギー狙い、ちょっと他がちょっと見えない気がするな。ちょっとガールズどっちも硬そうだな、なんとなく。まあ、ちょっと戻ってくりゃいいか、ボギー狙いでいきます。はい、カドモバ市川さん、神山雄一郎選手グリーンバック配信で全身グリーンコーデで登場と本当透けてた、透けるんだね。グリーンのコーデで、グリーンの緑の服とか着るんだな、神山雄一郎さん。なんかシックなイメージがあるけども。モップスキーさん、こんばんは、キバット。
今日はアームリカ封印ですかと。連続的中、本当だね。封印したいね。小太郎さん、こんばんは、キバット。よろしくお願いして、高子。セリジョさん、こんばんは、キバット。こんばんは。パンストっていい？オリーブのシート専門の私はよくわかる。いやいや、全然いいよ、パンストの方が。さあ、皆さん、グッドボタン、よろしくお願いします。挨拶代わりのグッドボタン、よろしくお願いします。ちょんまげ小僧、1ヶ月100万人じゃなかった？あと、厨房6人組すごい。何やってんだろう。見たことある？なんか話は聞いたことあります。こんばんは、木本みたいな感じ？でもなんか最初は1000人ぐらいだったんですけど、うんうん、そこから急にボーンみたいな。どこでバズったんだろう？コラボとかじゃないですか。よくコラボしてくれたね、1000人ぐらいで。確かに。すごいな。コラボがなんで？フィッシャーズ。マジで？フィッシャーズなんて知ってるよ。ウームとか入ってんのかな？なんかそういうでかい事務所みたいな。いや、多分今は入ってるだろうね、100万人いったから。多分1000人の時は入ってないと思うよ。多分フィッシャーズのに手紙を送って大の字さんパターンだったら、多分結名詞の、うん、ファンレターかなんか送って、あ、面白そうさん、じゃあやってみようかで、ノリでフィッシャーズがやったらドーンってなったんじゃないかな。どうなんだろう。ここから参考バキバト、データン昨日の復習しようか。今日も薄汚いお顔だねと。まあまあ、よく汚い顔って言われますからね。おいおい。いいね。顔キックしたのかい。まあ、いや、あのね、あの、ワードじゃないんだよ。ワードじゃない。ディエゴ、ワードじゃない。マジ感が欲しい。カーフじゃなかった。カーフとかじゃなくて、ちょっと、ワードで笑わせようとしてんじゃん。ちょっと。いや、恥ずかしいな、それ。いやいやいや、恥ずかしいっていうか、やってるから。うん、ワードじゃない。ワードは、あんま面白くないから、あの、ガチ感が欲しい。やっぱこいつっていう。ちょっとでも、それだと声ないって結構難しい。そう、難しい。いやいや、もうだから。めっちゃ難しい。いや、もう本当に切れてる。演技で、だから、ドラマで怒る人みたいな感じの。うわぁ！いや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 、声量なし、声量なしで。静かに怒る人もいるじゃん。失敗したのかい。あ、なんかワード面白くない。わ、なんて言いました？いや、今、その感じ。ガチの感じ、ガチの感じ、ガチ、うん、今の感じがいいよ。まあ型番にしよう。じゃあもう全部、いや型番とかじゃねえ、ワードじゃねえって。だからワードじゃねえって、ワードじゃなくてガチな感じ。ワードになるとやっぱちょっとツッコミになっちゃうから。あ、ノリツッコミじゃないから、ノリ激怒なわけだから。あ、ノリ激怒ね。ノリツッコミやん、いっぱいいるよ、うんうん、世の中には。よりノリ激怒だから。あ、じゃあ別にワードいらないってことね。言ってんじゃん、そうやって。いやいや、もう復習した。あ、いいねいいね。まあまあまあ。ていうか、何言ってもいいか、ちょっとまあまあまあ、早めちょうだい。まあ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 。ロスキョさんね。ん？ロスキョさん。ロスキョさん？うん。どこだっけ？これ北島さんの次だね。あ、そうだ。ディエゴバーカ。まあ分かってやるけど、はい、まあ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 。違うな。分からん、もう。昨日の最初が一番良かったな。あの、こういう、なんか、ドラマ、マジ、ガチのドラマ。ガチ演技、芝居、笑いなし。なんか、あ、ふざけんなよ、みたいな、なんかこう。なんかこう、本当にキレてる感じのガチ感が欲しい。あ、やばこの人っていうぐらいのが求めてる。むずいな。大丈夫大丈夫大丈夫、いつも通り。あんまキレたことないからな。いつも通り、あの、ふてくされた感じの。まだ2日目か、今日も勝たそうと。原種工場キバト、5連敗したら包茎ブリューデンしてよと。ブリューデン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 、オーケー。初期のウェルトやってねえよ、全然。ガールズはとね。松尾さん、こんばんは、キバト。服も猪木と。ね。これ、ディエゴにもらったやつですね。よっちゃん。あ、よっちゃんとディエゴか。ありがとうございます。栗之助さん、こんばんは、キバト。帽子かわってる。これで、玉野です。
ヒデさん、こんばんきばと。こんばんは。ひき肉です。とね。松谷さん、競輪ファンの皆さん、こんばんきばと。こんばんは。久留米からチャンネル変えたらいきなりうんち出て、マジビビったと。いやいや、結構うんち出るんで、気をつけてください。FKY さん、こんばんきばと。こんばんは。一丁さん、ベビロトでその帽子は許されない。アムリカ希望、アーファツです。まあ今日、玉野なんでね。玉野。玉野の帽子ですよ、これ。いいな。玉野競輪のね。大木さん、こんばんきばと。こんばんは。カメラさん、久々にヨーグルッペ飲んだけど、美味しくない。美味しくないよねってことね美味しくないってことか。美味しいよ、ヨーグルッペ。濃いけどね、久々飲むとね。サンペダさん、ビビロトも最初の情報バラエティのままならもっと登録増えてたよねと。いやいやいや、増えてねえよ。元首ディエゴ、お前今日も使えねえな。まあ俺いつも使え。おいえ、お前も使えねえだろ。まあまあまあ。いいね、今のぐらいがいい。今のがすげえいい。まあ演技な、演技な。まああと文句な。ワードはいらないよ。センスないんだから。もともと。おいで。まあまあまあ。早いだ、お言わせろよ早く。まあまあまあ早い方がいいって言ったじゃん。3分前。あ、勝った。勝ってんな。勝てない。あ、勝ったの。だからこの一斉一言目の音量だけ気をつけて。うん、ちょっと鼓膜破れる、破れる。いや、ほんと、あの、耳で聞いてる人もいる。あの、イヤホンで聞いてる人いるから。目覚まし売れた。懐かしさ、こうばけばと。目覚まし売れた。決め顔でして決めて、切れてみる。出来は悪いから売れへんなぁと。やかましいわ、ほんとに。転売屋として失格だからね、転売できないっていうのは。ああ、そういうことか。夏川さん、こんばんきばと。こんばんは。昨日、ディーゴさんの声、ヘッドホンから鼓膜破れそうでしたって、一回消したって。ああ、すいません。もう大丈夫。もう大丈夫。抑え気味にやります。文田さんっぽく、あ、文田さんか。古田新太みたいな。そうだね、そっち系だよね。いきなり、おーいっていう、なんつうの、悪役紹介の怒り方じゃなくて、静かにちょっと切れていくっていう、そっちの方が本物っぽくて、怖くて面白いと思うけどね。前田さん、ディエゴ自分の顔が汚いって自覚してないのか、絵の具セットでずっと入ってる一生洗わない雑巾ぐらい汚いぞ。まあ、それぐらい汚いかもしれない。おい。お前の顔は雑巾だからな。まあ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 、まあ、うん。落ち着いてください。クリンクリンさん。絶対こっちの方が面白いよ。まあ一応、今、うん、ワードと、音量だけ気にしてやるとりあえず。ワードいらないよ。だから音量とワードだけ気にして。あ、ワード使わないってことね。うん、うん。クリクリさん、一丁さん、ケンタッキーのレッドホットチキン食べましたかと。食べてない。俺もケンタッキーのあの変わり種チキンみたいなの食わない。なんか外したらすんげえ損した気になるから一回も食ったことない。和風なんとかとかもあったけど、もう本当に普通のオリジナルだけ。追加30円ぐらいついてくる激辛ソース、やばいぐらい辛いですよ。ぜひとも満車で食べてみてと。なるほど。この、いやけど、ごく激辛食ってるからな。北極もそうでもなかったから、俺らは。もう、あれが本物の北極なのかな。美味しかったよ、ほんと普通に。本物でしょ。本物じゃない。そのデリバリー用で優しくなってるのかな。いや、ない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 、それはないと思う。ただ、うん、追いができるから店だと。あ、追い、なんつうの、追い辛。オーパーパウダーみたいなやつか。うん。サーベイさん、ブチ切れてるホームレス、何言ってるかわからないじゃん。いつも滑舌の悪さでわめきゃいいんだよ、豚芸人。おい、お前の方豚だろ。まあまあまあ、豚だ。で、まあ、絶対サーベイさんの方が豚じゃないですけど、まあまあ、おい、金ちゃんみたいな。原種、サイコとかじゃなくて切りやすいルンペンおじさんをイメージすればいいと思う。真似得意でしょと。まあまあ、そうね。耳に優しい怒り方で助かると。あ、気をつけます。登録者増やしたいなら借金当てて女の子出さなきゃって、ね、それでいいじゃないとね。今ぐらいの感じに場合によってテンションに強弱つけるといいのにねと。うん。ディエゴさん、金髪すれば似合うでしょうと。あ、似合うかな。日本関係好きさん、実は散歩してたら松本清に対抗して坂本敦史薬局が今日休みでした、頑張れとね。坂本敦史ね。ディエゴ静かにして夫婦の今後のことに話して。いや、それはね、決してこれ見てる場合じゃないと思うよ。夫婦の話してる場合は。これ見たら無理だと思うよ。ちょっとこれ、おもろいな。カメラさんにエアですが、6000ポイント。怒り芸だな、店長並べ。店長ね、学べ。いや、店長はどっちかというと、わーいという方だからね。わ、うん、ーいという方だから、静かに、文太さん系
店長と違いかっていうと悪役紹介系だけども、うん、もうほんと菅原文太さんとかそっちのほんと静かに超怖えみたいな、UFO が合ってると思う。みどりさん、コンバーキバット、スリーポイントバケさん風に、入ってみました。あ、どうもこんばんは。コンバーキバット、よろしくで、石田加工。この路線からどこかのタイミングで切れる以外のフェイントを入れるといいよね、と。とりあえずこれを定着させよう。うんうん、でディエゴを呪いに来ましたと、サタコさん。サタコさん、ずっと俺を呪ってるよね。サブローさん、北島サブローさん来て。何やと思いますか、コンバーキバット。あ、しんすけ、しんすけいるからさよなら。あれ、しんすけさんが苦手、あれなんだ。そう。昔なんかあったんだね。鈴木さん、コンバーキバット。ついサタコが呪いに来るようになりました、ね。すごいぞ、ベビロット。とね。たまたまさん、こんばん、グラウディオラ。グラウディオラ。タイタルさん、コンバーキバット。ボートレース、ボロ負けザマイ。んザマイかなだったよ。エルグランドばっかりで一旦だんじゃい。エルグランドばっかり行ったということですね、うん。今日もよろしくお願いします。こんばん、こんばんはき。こんばん、こんばんワンバン。こんばんは木本。こんばんは。凄みというものを熊田正史さんに、教えてもらいましょう。熊田さん、凄みあるからな。ある、めっちゃある。ナノさん、今日のディエゴ冴えてるな。あす。元首、デブ、ゲラゲラ笑ってるだけかよ、と。笑うだけが僕の、はい、笑ってなんぼだな、お前。あ、ちょっと弱かったな。まだちょっと怖くなかった。あ、怖くない。全然怖くなかった。やっぱ、立ち上がって怖いより、切れてから立ち上がった方がいいんじゃない？徐々にな。徐々に、まあ、なんか、そうだね。うん。まっすぐ勝負できない闇芸人、闇営業芸人が視聴者に切れんなよ、一斉。その説は本当に、ね、大変ご迷惑を。おい、お前に迷惑かけてねえだろ、バカ野郎。まあ。俺には相当かけたけど。まあ。なんかこっち違うんだよ。貞子を無理やりしようとしたのは謝るからよ。おいマジで貞子だよ。店長は口のギア倍、3.57 だからデータは真似できたよね。データは頭悪い人。俺と店長違うから。まあ、みんな知ってましたけど。違うこと言ってましたよ、ずっと。ダルさん、ポートくるくる出すんじゃねえよ。金原慎介。叫ぶ勢いで無言で身を、乗り出すといいのかも。なるほど、何も言わずに。ふさげんな、みたいな。勢いよく、ぬるーってこうじゃなくて、ズンで、ガッて切れるみたいな。それでいきましょう。さあ、あ、まだか。まだだね。あれ？お、豚になってる。おい。まあ。早い方がいいんだよね、俺はね。さあ、行きましょう。1レースです。どうぞ。タラさん、ごちそうさま。ママ。ちょっと仕事残ってるから部屋に行くね。ママの好きなケーキ買ってきたら後で食べようね。ガチャン。こんばん、ワキ。こんばん、ワンバン。終わった後じゃなくて。リーダーに武器ができたのはええね。リーダー、対応が大変そう。雑にいっぱい振り切れて。まあ、体に染み込ませることが大事ですからね。では、1列のメンバーです。1番大分野口さあ2番東京松本信初手がねどうなるかだねこれ。4番山口、まあなんか123で並びそうな、213とかねで並びそうな気がするけどね。タールさん、突然ですが8月23日と24日のベビロットは休みですが、次の25日のベビロットは松戸だろう。また玉野かよ。玉野は玉野ないんじゃない、こんな早めに。どうなんだろう。ないと思うけど、玉野じゃないような気がするけども。小倉です。お、久しぶりに外したんじゃない、田原さん。うん、25、26、小倉、あと高松。この切れ毛かなりいいんじゃね、すんごい面白いんだけどね、いいよね。だからほんと、狙わないってのがいいと思う、俺は。変に笑いの方に行かないっていうのが、ガチ。モーゲンさん、コーバーキバット。ま、何食ったらこんばんわき、こんばんワンバンなんて面白いですからね。本当だよね。みんなカーフキックのワード俺は好きだったよ。かましたのかい。あ、並んでる。あ、けど1位が前だね。うん、まあまあけど多分。積極的に前を取っていきま
多分だけども、これ先に野口さんが仕掛けてもまあなんか 1-2-1 になりそうな気がしますね。入れてくれ野口さん、そこ入れてもいいんじゃないか。入れてくれ。2番手ですが、ここは国村が外側主張して1番の野口、俺も入れない方がいいと思うよ。入れない方がいいか。4番来てほしいの？1番持ってないな、そういえば。持ってないんかい、うん、いや、これ、4番を持ってるならば、うん、入れなくて1番の並びになった方がいい。4番を持ってないならば、入れちゃった方がいい。1の後ろ、とりあえず1-2-3っていう画像を崩してた方が4が絡みやすいような気がするね。1の後ろとか、2の後ろとか、6の後ろから国村さんが何かできると俺ちょっと思えないから、なんか先まくりもちょっと考えづらいんで、野口さんはすんなり入れた方がいいと思うけども、まあちょっとでも嫌がらせでしょうね。個人戦なんだね、ガールズは。依然として2番手野口と国村、お互い譲りません。折り合いがつかないまま、まもなく赤番標識を迎えようとしております。さあ、国村さんがだいぶちょっときついですね、これ。こうなるともう野口も引けません。国村もガンとしてこの位置は譲りません。あ、譲るか。最後やっぱか結局内に詰まるのが嫌ですね。ただ外並走は風の影響かなり受けてますから、国村さんちょっときついかもしれないね。さあ、仕掛けたら刈り込みとやり合いになります。あ、早いね。いやいや、そこじゃない。こうなると4がちょっと怪しくなってくるな。4が絡みそうな気がする。3着で4は松本がどこで仕掛けるか。誰も仕掛けない。まだ早い早い、野口さん早い。2が行けよ。さあ2が先に行きました。さあ2が行けるか。おお、4のところがやっぱここが、きついですね。3333333333。あー、無理か。1-2-4かな。4か3か。3来てくんねえかな。ちょっとでも綾鷹だけどね、これ本当に全然儲かんないんだけども、外すよりは全然いいからね。4だね、余裕で4だわ。1-2-4、うん、6が今日きつかったね。野口さんに先に仕掛けられたらきついね。うん、松田さん、こんばんは。バッター、よし、ハッピーさん、おめでとう。おめでとうございます。うん、第1レース、これ、田原健さんは渡辺健さんじゃないです。3絡み変えました。あ、3きつかったね。うん、概要欄に玉の27から29って書いてたのに間違いかもね、申し訳ない。概要欄に配信予定書いてない。田原さん、どこ見てんだよ。書いてないよ。松野選手が4番手になったんでね。うん、龍二さん、こんばんは。うわ、今一丁さん T シャツ見ちゃった。これは123から123なんなかったね。今日も刈り込めと言って123ね。124だと思うけどね。早めに来られたら厳しいですね。元沢さん、こんばんは。元ね、ガールズ10年後マジ不安になると、自力全滅するぞと。でもひっそり外すんじゃないよ。ひっそり外したでもね、この2着でいいっていう走り方しましたね。そして3着はやっぱ1の後ろが4になったら4は絡みましたね。6の後ろのままだったら俺はきつかったと思う。4は1があそこ追い上げてマークしてくれたんで、614の並びになったんで、そこが4が残った理由じゃないですかね。4が入った理由。うん、俺は4が勝ってなかったんで1の後ろ4にならないでほしかったですけどね。決定、1着1番、2着2番、3着4番。誰が来た？お客様に第1レースの払い戻し金をお知らせいたします。2社服1番2番130円、2社単1番2番200円、3連服1番2番4番350円、3連単1番2番4番1100円、ワイド1番2番110円、1番4番
230円、2番、4番、210円以上でございます。はい、当たった方おめでとうございます。田原さんはメロンパンと納豆ご飯どちらが好きでしょうかと。田原さん気になるよね、やっぱね。田原さん、ぼーっと渡辺謙じゃねえよ。テイティーさん、こんばんは、キバトルスです。今日田原さん一強ですね。野木ちゃん、なぜバンティー譲った。バンティー譲ったっていうか、なんで1社上げたかっていうところですよね。多分後ろに2番っていうのが嫌だったんじゃないですかね。後ろが2番っていうのが嫌だったから1社上げて、国村さん、国村みるり、あ、じゃなくて、あの6のところ、6の後ろ、あれは4が外並走で被られてたら、もし2が先に仕掛けちゃったら、あの内に被られちゃうんでね、横やって出ていくっていうのができないんで、あのある程度来たら、あ、もう諦めないなら入れちゃおうって入れた感じですかね。外並走はどうしても内に包まれちゃうから、あので、横、男子だったら邪魔だよ、横やって前に出れるけども、女子は横がダメなんで、被られてままは嫌だったんでしょうね。うん、ピンポン、ディエゴさんカレーくれと、ボートジャーさん、うんこお願いします。あ、帽子失礼ですよね、帽子失礼なんで帽子抜きますね、もっと失礼。2レース行きましょう。ガールズも横やらせたら面白いのにってね。スーパーナイス、一応ボイスコンバーキボート、まあ、ボーボーっと渡辺健じゃねえよ、カタカタ。パパ、絵本読んで。みーちゃんごめんね、パパ今お仕事からちょっと待っててね。デスジャイってさあ、2レースです。1番のナスポンこと那須もいみ、2番の、鈴木さん静岡、3番小泉さん埼玉、4番ダンプカと青森、5番神戸さん北海道、6番、高本さん熊本、7番、渡辺さん愛媛となっております。自力タイプ2番4番5番、漁夫のり1367、昨日のレースだけで言うと、はい、213で並びそうな気がしてならない。213の並びで並んじゃうと1221の3ってのは十分ありえる。これここも勝ったそうな気がするけども、2112ね、2112がちょっと硬そうな気がするけども、まあ、3着をどうするかだよね。先ほどは、3着が4番だったんで、ちょっと 10倍以上ついたと、ここも2112の3着をどうするかってとこだと思う。まあ3なんて買ってると5倍と6倍、まあガミなきゃいいんですけども、ガミなきゃいいっていう人は全然いいんですけども、人気なのが3番と4番ね、やっぱね、ダンプが逃げ、ダンプの逃げ残り、あとは3番で追走は多分3番だろうっていうね、まあそこら辺買いたくなりますよね、完全にね。ちょっと迷うんですけど、これダンプが先に仕掛けて、そこを、鈴木さんがずっとね、多分ね、4213の並びになりそうな気がするんだよな。ただダンプは昨日バンマクでも全然スピード乗れなかったんだよね。昨日新井さんの番手余って、そこから、番手まくり打ったんですけども、全然スピード乗れなかったっていう。なのでダンプ加藤さんよりはもしかしたら3番の方があり、まあ、そっちの方が人気ですしね。ちょっと僕は、これ加藤さんが先行してるところを神戸さんが叩きに行っちゃう、叩いちゃうで、加藤さんはそこをやり合わない。神戸さん、なぜなら神戸さんには多分 LINE ができてないと思うから、一社生かして、また昨日みたいにね、昨日の新井さん、加藤さんとでしょ、あれみたいに、神戸さん、加藤さんっていうところに、鈴木さんがこうまくってくるんですけども、加藤さんが昨日番手まくり打ちましたとね、打てましたと、そこを、昨日は、綺麗にまくられちゃったって、 3社まくられちゃった、鈴木さんに、この鈴木さんにまくられちゃったっていうところなんですが、神戸さんも食えないってとこ行こうかなっていう。神戸さんも食えない、はい、神戸さん、加藤さんが
神戸さんの番手まくり打とうとしてもそこ出られないっていう、それで出られなくて 1-2 折り返しの3だったらもう諦めます、僕はなので3着はこれ5番の神戸さん狙ってみようと思います。ハノのノノハ、これはい、勝った雄大、ごめんなさいね、スーパーナイス玉の帽子です、よう待ってました。帽子のくだりはダイレクトなリクエストのね、そうだね、うんこ見せてるのね。猫武者さん、デイゴさんに突撃晩ご飯やれるのと一丁さんに寝起きのいいもっと失礼を起こされるのかどっちがいいと、誰に聞いてんだろう、誰に聞いてんだろう、猫武者さん、ただあるさ、こんばんきもっと、みどりさん、ミンティア落としそうになりながらもっと失礼、中見たくなかったと、尿管結石さん、真面目なパンストトークしてください、私はパンスト好き、私をパンスト好きにしてみてくださいと、いや、別に なんなくていいです、織物ジートで全然いいと思います。ライバルが増えるんでね、パンストのパンストの取り合いだから、もう本当にライバルが増えるんで、ただあるさん、玉のミッドナイト系に2レース整いました。めでたいな、めでたいな、元タレント妊娠めでたいな、何が本当にめでたいの、小島瑠璃子さんが妊娠インスタで発表ですやと言ったところで2チャッター24に500円ですやとめでたい、や相当めでたかったんだね、田原さんの中で、確かに今よく見たな、もう慣れたよ、だいぶ田原交代できてる。小島瑠璃子さんは何、元タレントなの、もうやめたの、どうなんだろう、ね、芸能人キングダムの人ちょっと変なのがあって、うん、なんかあれがあって休養みたいなのしてたの、あ、休養なのか干されたのか分かんないけども、あんま見なくなったのは知ってるけど、元タレントやめちゃったんだ、誰と結婚したんだろうね、誰なんだろう。猫武者さん、デニールの熱いパンストはじゃあと思ったね。もつやさん、ディエゴちゃんもうアッシュにしちゃえばと、うん、かおりさん、ディエゴ、京子さん、新しいギャグ言えるよね、グーチョキパーとか言い出したら島流しにしたるわ。縛りも作んの、ガチョーン、これです、今日は。いや、切れないと、切れないと、こっから始まったんだよ、この切れゲーは。こっから始まったんだよ、昨日の。そうだっけ。そうだよ、こっからだよ、一発ギャグやった後に、うん、切れちゃえばって言って、そっから始まったんだよ。そう、カルチャー、ディエゴ、今日こそ新しいギャグ言えるよね、グーチョキパーとか言い出したら島流しにしてあるわと、ガチョーン。おい、お前の雑に振り答えてんだよ、こっちは。まあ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 、ちょっとあれだな、間が悪いな、間が、間が悪い、うん、間が悪い、ま、本当にディエゴはもうずっと間が悪いで、あれなんだけども、うん、ネタの間も、うん、今のもちょっと間が悪いわ。いや、やっぱり遅いよね、回転が。思いつかないよね。かっこよく言うね、ダッサいことを。ダッサいことをかっこよく言ったね。いきなりポンポンポンってくるの。いやいや、違う、ガチョーンの後の切れる前よ、ガチョーンの後に、あ、切れるんだなって、ちょっとなんかこうパッとガチョーン、おいみたいな、なんかこうが一拍置こうか、うん、一回下向いてもいいわ、ガチャワーンそこまで笑顔でね、うん、グーチョキパーとか言い出したら島流しにしたりは、ガチャーン、おい違うな、違う、
全然違う。じゃあ一回やってみて。だから一回下向いて、うん、なんか人格が変わる感じだよね、それが。ガチョーン。おい、何見てんだよ。いや、荒井中。なんだ、バカ野郎。みたいな、うん、どのくらい硬いと。まあ、月並みですけども、あずきバーかな。まあ、競輪は絶対はないんでないけど。虹色さん、外した時の昔、外した時に昔、六本木のセブンスヘブンっていうストリッパーバーにディエゴの髪なしタイプのプエルトリコ人がいたのを思い出してちょっと泣きそうです。プエルトリカン？髪なしタイプストリッパーの。あ、ごめん、ヒゲか。ごめん、ヒゲなしか。これでヒゲなしでプエルトリコか。勘弁、昨日仕掛け終わったから尺絡み行きたいと。うん。ダールさんは小島瑠璃子知らないでしょ。小池瑠璃子じゃないよ。さあ、頭ないかなと。小泉ゆめだっちゃ、どうだろうね。まあ、絶対はないんだけども。うん。しめつさん、こんばんは、秋元。おい、どこだ？すげえ飛んじゃった。しめつさん。こんばんは。うん。生さんより先に頭にうんこのしてる人を発見しました。筋肉までできた便器マンってね。矢崎くん、ういっす。こんばんは、秋元。うん、読めん。語の名前が、のの葉。のの葉。ロスキョウさん、スピーチとスカートは短い方がいい。ちょっと相談があるんですけど、いい乾杯の温度はありますかと。いい乾杯の温度。乾杯。乾杯。乾杯の温度。温度は分からんけど、よくやってるのはスペイン語で言って、最後で乾杯って言ってるけどね、俺は。ああ。まず、ディエゴオンリーだよね、それはね。うん、いい乾杯の温度。入江さんとか、なんか、なんかあれだったな。じゃあ今日は下ネタなしでいきましょうみたいな感じで言っといて、うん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 、おっぱいみたいなね。ああ、下ネタなしでいきましょう、おっぱいか。うん。乾杯。乾杯の温度か。あと明日の勝利に向かって盛り上がってまいりましょう、惨敗みたいな。うん。乾杯、乾杯。皆さんグラス持ちました、乾杯なんだ。うわー、乾杯の温度か。まあ、ところどころで、あれならば、うん、まあ、長い長い長いっていうのがね、ベタだけどね、うん、バーって、いやー、こんなにね、皆さんと会えて、嬉しいです。僕は宮崎県で生まれましてね、すごく田舎で、昔のあだ名がね、ノリとか言われて眉毛が太いからねみたいなのをずっと永遠に喋って、だから長いよ長い長いよって言って、あ、長い長い、あ、長い長い、乾杯みたいなのがやっぱりあれだけども、いい、普通に乾杯がいいんじゃない。普通に乾杯でいいよ。うん、変にやるとしらけちゃうよ。いきますよ、乾杯でいいよ。神谷さん、運ダメージ104と。 T さん、購買決まった。2人は牛丼屋どこが好き？今すき家ですと。すき家、牛丼、牛丼、牛丼、吉野家かな、でも牛丼は。俺すき家が好き。俺すき家が好き。さあ行きましょう、2レースです、どうぞ。ヤドカリくん、24から3567。サムラズさん、1抜きね。コンパイキバット、こんばんは。日曜の敵襲キャンペーン良かったですね。自分は、マスギ、武藤、コショウ、コショウ、マスギ、武藤ならあったんだけど、マスギ、コショウ、武藤だけないんだ、残念。厳守、織物シートでいいと思いますが、えげつなかったすぎて笑うと。いや、好きって言ってたんだから。1、2折り返しの4号。タルさんが言ってた、4月28日の分、高松を玉野と間違えてるね、イヤモン。あ、ほんと？イヤモンが間違えてるね。緑さん、狼少年さん出たみたい。タラさん、めでたいなぁ。現旦那も略奪ですよ。お、略奪スポンしてんの？レンレンさんは。ワンスター小葉京都、間違ったらすいません。サンペルさん、誕生日じゃなかったですか？サンペルさん、誕生日？パンストってなんでエロいんですか？解説お願いします、ディエゴ先生。俺あんま好きじゃないよ、パンスト。振り出しに戻ると。宝くじ700円当選、イエイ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 。え、ほんかよ。谷屋かよ。谷系かよ。谷系かよか。谷系さんは何だったっけ？
谷圭さん何？谷圭さんもあの谷はじめさん谷圭さん谷圭さんでいるじゃん。任か。あ違う任は伊藤家の食卓の人か。そう。谷圭さんでいたよね。ガチョウだっけ？あガチョウが谷圭さんか。あそうガチョウが谷圭さん。ザンベさん誕生日おめでとう。あ本当にザンベさん誕生日？切れ毛忘れたな。デイが突然逆振られるの嫌なのと。デイが沖縄帰ってるか。決め顔で悲しいこと言うんじゃないよ。芸人なら間を考えろって、ね。猫背さんありがとうございます。ジュナさん。あ、後でやりましょう、ザンペダさん。ガチョーンって手を引くんだよね。田村ゆかりと同じ。山田君、ディエゴさんの座布団を1枚取って。なんで田原さんが司会者になってるの絶対向いてないでしょ、司会者。あれ5番いい位置いるねこれ。もう仕掛けなくていいよ5番は。あとやってくれるよ1番と2番が。仕掛けなくていいよ。もう何もしなくていい。つねくだけ。いいとこいるじゃん。これガールズの恐ろしさだよね。小林さんじゃないって、小泉さんじゃないっていうね。飛びつくんだろうけどね。飛びつくんだろうけども、いいとこいますね、これは。ついていければ、3番手、125、215、ありそうですけどね。高本さん、さあ、これ、まずは加藤が動くのかっていう形ですよね。まあ、鈴木は動かないでしょうね。神戸動かなくていいよ。自分が一番いいとこにいるのを神戸、ああ神戸さん、そこついて、神戸さん、田本さんそこついてけよ、ついてけよ一番後ろ。神戸さんやっぱ動きたいんだね。いいねいいねいいよいいよ、じゃあ行っちゃって叩けないか。加藤叩かして。ああダメだ神戸さん、いいけどね、すごくいいけど、すごくいいよ、すごくいい、すごくいい。ラスボンもう一個。ああこれは2がきつい、5はきつい、5はきつい、5はきついね。ラスボン5はきつい、5はきつい、5頑張れ。ああ無理だねこれ、絶対無理だわ。うん7が来てるけど4か、4の前残り。うんまあこうなりますよね普通にね。5番はやっぱ仕掛けたがりだね、あそこにずっといればいいのに。仕掛けたがりだとしたらもうワンテンポ早く行ってもいいような気がしましたけどね。加藤が仕掛けてから行ったらやっぱああなっちゃいますよね。ラインができちゃってて、しかも強ライン結構ね、4の後ろが、2番1番でいたんで、結構強いラインになってると、うん、なので、仕掛けるならもうワンテンポ早く、加藤さんの前までできるないと意味がない、うん、外変装で終わっちゃう今みたいに。だったらもう動かなくてあそこで、今日はもうあいいとこいるからこのままで行こうって思うしかないんですけども、それが嫌なんでしょうね。かなり粘ってましたからね加藤選手、素晴らしいね前残りね。5番も自分であれ叩いてほしかったね、加藤のとこね、どうにかね。しょうがない。亀井さんこんばんは、またもう野々は自力だけどまだまだ力不足、経験不足だな。もうワンテンポ早くなったね、あの加藤がかける前じゃないと、ね、今みたいにちょっと外へそで終わっちゃう感じがするね。頑張ってましたけどね、仕掛けないより全然いい。うん、第2レースは鈴木選手、那須選手ゴール前、1-2-4だね。あれ両方とも 1-2-4 もしかして勝っていたかなというように、ね、多分さっき 2-1-4決定まで。カメズ戦えてるなと。バンク内では第3レース、よし流れ、流しで取れたいくらだろう。ちょっとだけ船の巻き返ってきたかな。いやここも安いのよ。これも安いのよ。決定1着1番、2着2番、3着4番。誰が来た？お客様に第2レースの払い戻し金をお知らせいたします。2社服1番2番120円、2社単1番2番210円、3連服1番2番4番260円、3連単1番2番4番720円、ワイド1番
2番110円、1番4番200円、2番4番200円、以上でございます。はい、当たった方おめでとうございます。誰が当たったかな。サブロスさん、平井健聞きながら酒飲んでベビロ、ベランダで黄昏るかベビロと見続けるか、迷うとベランダで黄昏れててもまあ素晴らしいよ、平井健さんの音楽聴きながらいいですね、あいいなってなるけども、お金は1円も増えないけどね1円もお金増えないけどね。あ、サベさんおめでとうございます。後でやりましょう。アイルさん、コンパキバット、してるかな。うん、仕掛け、そうだね、何もしないより仕掛けた方が全然いいですよ。うん、何もしないよりは仕掛けた方がいい。仕掛けのタイミングと、タイミングだね。あとは加藤がかけてからじゃきついっていう、うん、ちょっと無理してても、だったら S 取っちゃうとかね。あとはだったらそれが嫌なら S 取っちゃう。まあ加藤さんが自力選手が S 取ってる時点でちょっと不利はあったかもしれないですね、もしかしたら。あそこで曲乗りタイプが S 取ってたら多分ハマり待ちしてくれて、もしかしたらいい感じに、ね、なるかもしれないけども、昨日今日と自力タイプが S 取ってたでしょ。昨日カリコミちゃん、今日は、加藤さんっていう、まあでやり合っちゃったらやっぱきついですよね。うん、さあ当たった方おめでとうございます。うん、じゃあ3別行きましょう。せーの、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアサンペタさん、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとうございます。ナイスゴール、解禁賞ですからね、ベビロットね、ありがたいですね。さあ行きましょう、3レースです。こっから男子、あれ神戸さんがクラウドファンディングした人だっけ。何のだっけ、選手になってくるの。そうで、誰か昨日言ってなかった、神戸さんだっけ、ちょっと俺忘れちゃった、忘れた。6番の小川選手に1番の1番の手島さん、そして、ここが、関東2番の山田選手に7番の関戸さん来たぜ、3番の宮崎の星、日の玉線香、下木浩二に、4番の川野さん、5番の白川様について九州となっております。2対2対3の3分戦、初手は枠なりかなと思うんですけども、うん、あ、ののはちゃんらしい、ありがとう、トタンさんにエアですが3000ポイント、枠なりかなと思うんですけどね、枠なりだと思います。まあ切って下沖が日の玉誘導員切りをして、山田選手が抑える展開かなと。で小川選手が来るんですけど、叩けないでしょ、多分叩けないと思う。これ1番が降りる可能性十分ありますけどね、どっかに降りちゃうって可能性ありますけども、うん、ってなると7が恵まれるんですけども、関戸さんがね、選挙で長欠だけですよね、うん、4月選挙で忙しかったとね、仙台市議会員なので、ちょっとここは軸にできないですよね。誰を軸にするか、信用番手がちょっと信用できないということで、山田さん逃げよう。まあ下木浩二が恵まれそうなんですけどもね、宮崎の星、下木浩二選手か関戸さんが恵まれそうなんですけども、どっちも不安あの宮崎だから応援したいとこあるんですけども、下木さん不安で、関戸さんもちろん不安でしょ。こう不安不安ってなった時にやっぱ軸は逃げてる山田選手かなっていうところですよね。はい、2から734、3着はこれ6以外、6以外で2を逆転できるのは、宮崎の星か、宮崎の後ろの川野さん、うん、ちょっとそのぐらいちょっと関戸さんはちょっとまだ厳しいかなと思っちゃう。それでいきます。
そう、7番選挙出てたらしいよ。受かったらしいよ。仙台市議会員じゃないかな。なんて言うんだろうこれ。あ、小達さん、神戸さんか、ありがとうございます。小達さんにエアですが3000ポイント。やっぱそのクラウドファンディングで集めた人たちにのために、まあそうです、恩返しのみたいな、何もしない走りではないですよね、やっぱりね。うん、私やってますよっていう走りですね。誇張して言うなら松浦のようなね、仕掛けずには終わらないっていうね、走りでしたね。やべ、これ全然分かんねえ。ちょっと誰か消さないとな、これ3年だしよ。下木浩二だな、これ2着下木浩二を消そう。うん、下木浩二を消そう。これちょっと、全然つかないんで、点数も多かったんで、こうします。これだったらまあまあ戦える。はい、さあちょっと、あ、カメラさん、 D5 大声出していいよ、決着ついたから。あ、どうなったんだろう、カメラさん、決着どうなったんだろう。経験積んで、力つけていい自力選手になれ、ののはってね。そうや、あんたの言うとりやなってね。四六折り返し。カンベイ、これから楽しみですね。123期はカンベイを見習え。うん。クーサー小牧本。まあ、お久しぶり。サンレース地元宮崎の、下木選手から流して大勝負します。一丁さんの見解聞かせてください。下木選手が恵まれそうですけどね、確かに。恵まれそうだけど、なんか俺ちょっと、なんかちょっと不安。うん。じゃあ後ろの川野さんちょっと狙いたいかなってところですね。皆さんありがとうございます。今後もお付き合いくださいと。サンペさんおめでとうございます。どうす17歳おめでとうございますと。ののあちゃんらしいとね。奥様は腹着腹着て腹着てタバコ持って服着てかな、服って服か腹だよねこれと見ても、服着てタバコ持ってパチンコ行きましたと。あら、なんか円満ではなさそうな仲直りではなさそうな感じしますけども。サンペさん2から3用語3用語と。カンペさんらしいですと。うん。シーナ嬢とのお付き合いの話したいんですが、お父さんって断る。君にお父さんと呼ばれる筋合いはない。そうだったら芸人選手引退になるんで、ならない。市議会議員と。市議会議員だったような気がするけども。浅野さん、こんばんきぼっと。こんばんは。兄貴誕生日おめでとうございますと。今日は裏でも、雷娘ね、手を振ってるよと。さあ、宮崎だから、御社喧嘩と。うん。タイラさん、たまだ見てないと、経理、サンレース、仮面ワイダー、発動、16、26、12、合計、各500円ずつ、合計で1500円ですやと。浅野さん、さてお二人、頭の柔軟体操できてますか？いつでもスルーパス出しますよと。お、何？クイズ？なぞなぞ？なぞなぞとかいいね。うん。チェンさん、ホワイトガールズプロジェクト、応援してるので支援 しましたと。あ、なんだろう、ホワイトガールズって。おー、そのグランドファンディングの名前がホワイトガールズプロジェクトか。ガールズオンリーなのかな、ボーイズはないのかね。ねえ、なんだろう、そっか。ホワイトガールズ、
プーさん、目が見えなくなりますように、1、2、3ボックス当たりますように。目が見えなくなりますよ、どういうことだろう。かもちさん、1、2、3ボックス。田原さん、2、3折り返しと。石野さん、コバキバット。まあ、これから参戦します。全乗りします。よろしく、ね、よろしくと。先輩、あんま当たってないですよ、僕。うん、4日間、宮崎から帰ってきて4日間、負け続けですよ。気をつけてください。ルフィ、2から3、4、1、3、4、5。モプツキさん、1から2、3、6、2、3、6で運試しと。町長とか市長だとかだとやめなきゃいけないのよね。あ、そうなんだ。そうなんだ。今日はオリオンビール箱買いしてきたので、ディエゴさん頼むよ。いいね。三つ星かざしてたっからかと。どうでしょう。夏川さん、パパって言われて誰が一番おぞましいですかと。ディエゴ。パパって言う。ディエゴ、完全に。沢村さん、ディエゴ、バケさんの方がいい、ディエゴだったら。バケさんもかわいそう。バケさんの方がまだいい。猫さんは？猫さんの方が全然いい。ディエゴが一番嫌かもしれない。だってもう分かってるも働かない、うん、何もできない。いや、俺以上のやついるな。不潔、すぐ死にそう。枯れない。で、働かない。無限にくるくるしちゃうもん。やべえ、自分でも探せない。何が原子源、原子源、原子源、原子源。いやいやいや、全然全然、もう勝てない、ここの人たちには。首絞めちゃうよ、だって。首絞められた方がマシ、あなた。マジかよ。あなたなら。あなたは、メリットは何なの？じゃあ、ディエゴと付き合って。メリット？うん、こういうメリットあるよ、俺は。これが長けてるよ、人より。ああ、女の子はぶん殴らないよね、俺は。女の子は分殴らない。そう。まあ大半そうだよ。アピールポイントならない。うん。免許持ってる。車の。まあ大半そうだよ。酒癖はいい。そう、でもそうか。そうか。酒癖は。そうでもいい。まあまあ暴れたりしないけどね。うん、けど物をすげえなくすじゃん。まあ、しつこさあるけどね、確かに。あと、なんだろう。あ、だから、親戚多いよ。それアピールもめんどくさいんじゃない？だって相手方のでしょ？そうか、女の子はめんどくさいから。うん。でも、金に困ったら誰かが貸してくれる。いや、限度あるでしょ？限度、まあまあいい。まあまあまあ。大金持ちじゃないでしょ、実家。いや、実家じゃなくて、周りがね。いやいや、もっとないよ、それ普通借金だから、それ。無理し、無理し。いや、そう考えるとお前結婚できねえかもな。なんか、今シュンってしちゃった、俺。いなんかないかな。なんだろうな。すんげえおしゃれって、おしゃれでもね。あ、すんげえおしゃれ。いや、俺多分友達の中で一番ダサいと思う。いえ、俺の知り合いの中で。なんだろう。あんまり金なくても困らない。明るい。これだ、明るい。さあ行きましょう。3レースです、どうぞ。明るい打っていこう。明るい打っていったらあるかもしれない。うん、今日キャッシュバックでメイロットのおかげで 3%。 おー、ありがとう。無料観覧登録してくれれば 3% ですよ、皆さん。通常は 1% スタートです。ミッドイノキコーバーキバット、小丸さんコーバーキバット、お久しぶりブフリー、生さん全乗りしてみましたとね。みんな折り返しと。しげちゃん、ありがとうございます。股間だけはガラスの渋滞ですね。さあ、ごめんなさいね。ちょっと飛ばしながら、ホワイトガールズプロジェクトは函館全体のガールズ選手育成プログラムで、そこのののはちゃんのクラファンでした。あ、そうなんだ、函館なんだ。いいことやってるね。ホワイトボーイズだったらやらしい、やらしいだよ。こんばんは、キバト。ラックさんね。サンベーター兄貴との年の差がどんどん開いていく。開かねえよ。サバラさん、今日のキャッシュバック、ベルトの会で 3% バックされて1万2000ポイントおめでとうございます。ナイス。トロイさん、ありがとうございます。いや、僕らじゃないです、シャリロットさんです。100万さん、兄さん折り返し。牛山、そうだね、そうだね、村長になったんだよね。町長だっけ、なったんだよね。市長、
市長町長村長村長か即答と陸の王者ディエゴ当てようおっすケイトさんこんばんは木本、携帯帰っていくバックアップで残した最新の画像写真が消えて代わりに5年前から10年前の写真が復元されて困惑してますと浅野さん、はい、安富、昨日のやつも忘れたんか、どうせ車検も適当だろう。言っちゃったよ、ごめん。言っちゃった、レース言っちゃった。あ、バケさんまだ生きてるわ、と。オリオンの、自動販売機あるんです、ルートビア好きです。と。ルートビア好きな人言ったんだ。俺も好きだよ。クソが、奥さん、俺の財布持ってきやがった、悔しいです。あ、これはまだ、これはまだいいんじゃない？これ逆にいいんじゃない？うん。まだ仲直るチャンスある、これ。ラグビーワールドカップフランス大会まで17日だよ、とね。最愛の娘をホームレスにやる親はいないよね。まず、よしよ、シンデレラだ。兄貴、僕は股間も心も精神もガラスの状態です。病院から緑色の薬が出まふうとね。俺は首絞めするけど、絶対怒らないし、しーちゃんのためなら死ねるよ。やめてよ、本当に。原種も上げたくねえんだよ。上げたくはないのよ。誰と嫌だか、嫌だかっつったらね。さあ、2がマイクでしたね。マイクがちょっと違うね。突っ張らないでくれ。マクリンじゃない。さあ、6がこれ抑えに行かないのかな。行ったね。うん。下木はちょっと中断でしょうね。これやり合わないでしょ。あ、2が厳しいかな、これ。これだと手島さんがちょっと恵まれですよね。確かに。1は勝ってないんですよ、勝ってね。いけいけいけ、関戸さん、これどうにかついてきて。あー、ダメだ、これいけねえや、2番が。まず2番がいけねえか、2番がいけねえか、2番がいけねえか、頑張れ2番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 、頑張れ。もうちょい、1を超えば、1を超えれば6はもう疲れてる。1を超えれば6は疲れてる。1を超えれば6は疲れてる。1を超えれば、1を超えれば、これ1が残っちゃうねー。1が残っちゃう。1、4、5か6。これは荒れたね。これは荒れた。2じゃないか、1か。これは荒れた。まあ川野よかったから145か。14か。あ、ごめん、14じゃない。14だった。41 41かどっちかな。ちょっと叩けないね。あ、いや、山田もこれ叩けないんだね、小川のこと。小川のこと叩けねえか、これ。1はね、これ俺はもうだいぶ来てたんだよね。あの後方、小川さん1は別に弱い選手じゃないですけども、やっぱり目標が小川さんっていうのがちょっとねあれだったんですけども、小川さん良かったね今日ね。そうですね、山崎こういうのめちゃくちゃ多いんだ。小川選手もかかってたのかなっていう感じでしたけどね。最後の直線、手島選手抜け出してというところでしたが、うん、大外。カメラさん大丈夫、うちの制定陛下は勝手に大きな車買いますと。相談じゃないもんね、報告だもんね。3着も逃げた小川選手。おはい、普通、すみません、取ったこれ。白川選手も、川野選手、めちゃめちゃいいんじゃないこれ。うん、確信したら刺された。41あるのに3着5はない。お待ちください。これは欲しい車検と。あ、間に合ってたら41前でもらってた。あー、イルさん、これ残念。シーナで勝ったら惜しかったね、確かに。下木さん、あの展開で最後立て足泣いてエルグランド、ちょっと不安なんだよね、今。決定、1着4番、2着1番、3着5番。お、4着ある、亀ってるさん。お、こんばんは、木本。つくんじゃないこれ、つくよ。誰が来た。お客様に第3レースの払い戻し金をお知らせいたします。2社服1番4番2620円、2社単4番1番4110円、3連服1番4番5番3960円、3連単4番1番5番16100円、ワイド1番4番670円、4番5番550円、1番5番1430円。以上でございます。はい、当たった方おめでとうございます。現在の
これ14の後ろに6ついてたように見えたんだけど、どうでしょうかこれ。足見せちょっと見直してみてください皆さん。14の後ろ6がなんか追走してたようにちょっと見えましたけども、どうでしょうか。ここは満車券ですね。おめでとうございます。おめでとうございます。追走してるように見えたけどどうだろう、皆さんの意見も聞こう。144145でええのに、シューポンさん145があったんだ。あ、川崎さんもそうなんだ。スクワット15回したのに仮面ワイダー不発じゃないと。15回か。スクワットするとこあった今。ギリギリのとこなくない。須田さんね、タルさん、ギリギリ安定の時スクワットするんだと。そう、ギリギリ、そうだね、そうだね。吉成、ギア落として、お待ちこ先生、小バキモト。これ、6、どう？皆さん、ちょっとバキモンして見てみて。14の後ろ、6、追走してない？ 146 になってない？違うかな？あ、スーマネさんは146ラインって書いてるね。どうだろう？まあ、いっか。うん、行きましょう。4レースです。一応6っぽいよね、ビックルさんね、スーマニアさんもね。6は短期じゃなくて、14の後ろ追走してましたね。ちょっとね、今ね、足見せ見てたらね。3番の伊早坂46に、2番の飯田さん、5番の、高峰さん、着きます。ここは関東ライン。ビックルさんと、スーマニアさんにエアですが3000ポイントずつ。ありがとうございます。で、7番短期安本さん、1番の亀井さんに4番の、松山さんで、6番の、吉成さんまでついて、難関勢に、吉成さんついていきます。最後尾だし成り行きにも見えたか、どうなんだろうね。原種もエアですが3000ポイントありがとうございます。ちょっと、このレースなんですけど、まあ、1番が自力自在っていうことなんで、どうなんだろう。6すぐ離れたように思えたよね。なんか微妙だよな。あんま決めつけない方がいいか。あんま決めつけずにいこうかな。なんかついてるようにも見えたけど、ついてないような気もしたよね、確かにね。まあ、ここ1番が自力自在で悪さあるんですよね。で、逃げたら強い伊原坂なんで、もしかしたら S 取っちゃって、番手なんてのもありえるかもしれません。うん、番手、やったら、まあ、1331から1331から、467、467、1331から467取り切っちゃう方をまず買いたいなと思います。あとは、悪さなしだった場合、伊原坂46が逃げて、まあ短期勢がここ入れたらいいんですけどね。で、後ろから、亀井さんが、まくってくるってなると、まあもう何回も言いますけど、逃げたら強いですからね、伊原坂46は。その時はまあ2332の、短期の一尺にね、67、この2人縦があるんで、安本さんも吉成さんも一尺食うのと、あとは、高見さん自体もよく悪くはなかったんで、ここの、1、2着高見さんが3番手からえげつなくの1、2着をちょっと買いたいなと。あとはこれ、初手がこうなっちゃった場合ね、初手がこう3、2、5、1、4、短期勢が後ろになった場合はサイクリングの可能性が大です、これね。切りいかないでしょって、亀井もね。ってなると、まくり追い込みで123ボックスとかかなと思います。そこら辺買いたいと思います。参考と
え、これなんてなんだろう。ちょっとボロボロボロって書いてますけどね。10点、16点、20点か。ガミらないように買いたいと思います。なんか点数多いなマジで。これがちょっと欲張りすぎだな。サイクリングってことはもう完全にマイペースで逃げれるから3から3分前1221でいいやね。完全にマイペースで逃げれるわけだからこれでいいよね。16点、16点ならまあ画面ない。よし、サンピさん141467、ネコムシャスさん勝った。ユダイ勝ったの。クイお、オーニ本校に食いつくとは、さすがビビルトミン、ビビルトミンの鏡です。尿管結石さん、お父さん、シーナジオ車検ボックスを買いますよ。君にお父さんと呼ばれる知り合いはない。西下さん、こんばんは木本。こんばんは木本。夕食を横になってたら、今まで寝てました。ストベビーのお二人は儲けてますか？まだ当たってない。僕も当たってないです。今日もよろしくお願いします。お願いします。チェンさん、2の重ねパパから買うかなとね。飯田さんね。西田さんこんばんは。毎度撮ってるからまだ撮ってない。平さん、玉のミッドナイト競輪4レース、3レッタン346、桂三四郎車券に500円ですや。今日のテッテレの方来ないと。新右衛門さんがな。八さんこんばんは。早速関係ないですが、D さん、生さん、また10月から第3のビールが値上げですよ。ペットボトルもラベルレスになってるんだから、缶のラベル印刷なしで一番絞りドライとかマジックで書いてその分安くしてくれませんかねと。ここは123ボックス、242415と。全部値段は下がらないね。もう上がっていく一方だね本当に。スーマジさん141423と。サメさん、ところでディータ早くドクターペッパー買ってきてくれる？パシーくらい犬でもできるんだからダッシュな。お前走れ。まあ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 、お客さんなんで、まあまあまあ、ポステゴディエゴと。サムライトさん、最近昔のプロレス見るのハマって、ザ・ファンクス対ブッチャー、シーク戦、チーク組の、見てますが、毎回フォークとかで流血祭りになるのは何でですかね、あれは。それはともなく今日の G1、今年の G1 決勝、内藤かっこよかったな。 G1 でそっちの G1 か。プロレス？ G1 クライマックスの方ね。ロスインゴベルナブレスデハポーンってね。よろしくお願いします、高子。ほんまちんこやな。一丁パパーって。君にパパと呼ばれる筋合いはない。今日帽子とんがってるね。本当に皆様失礼じゃないか。あー、かおりちゃん、帽子失礼ですよね。帽子脱ぎますね。もっと失礼ー！シーナは誰にも渡さん！はい、緑潮さんこんばんは。今の自民党は最悪ですよ。どうしたの？どうしたの？ケントさん、函館か、名古屋のどれかで実況が飯田の勝利を込めて風に届けの実況が、おー、印象的と。飯田の勝利を込めてね、風に届けの実況をしたんだね。チェロキさん、こんばんは。もう最後のありから一丁さん乗ったと。ちょっとこれ、なんか点数多いですけどね。ちょっとやっぱここ、
すんなり早坂逃げれそうだなと思うんですけどね、うん、ただすんなりのこれ325が一番人気っていうのはちょっと嫌だなっていうのはちょっとありますけどね。値上げしたら安いもんが売れるからそれも値上げする地獄。本当だよ、本当本当。大山のビールなんてちょっと抜け穴っぽかったけどね、うん、ありがとうございます。3と1からそう流した。16、146、146、245ボックスね。ディーゴパパ、一応おじさんが意地悪するだと断る。ディエゴがパパ、ディエゴがパパ養子ってことかな、ディエゴが。猫武者さん、ガソリンも300円まで上がるんですかねと。いや、まあ、ガソリンも高い。今いくらなんだろう、ガソリン。もう全然わかんないな、ガソリン。もう200円近いよねけどね。そうなんだ、近い。吉崎さん、朝から坊主。232314あると。タルさん、オールスターで銀太さん、脇本さんが大怪我だと聞いてますが、復帰には少なくとも、新納杯には間に合わないかもしれないよなと。うん。T さん、椎名ちゃんへのメッセージしかと受け取りました。ジャニーズとか俳優とか公務員でもダメってことかと。ああ、ダニー大和田さんってことか。まあまあまあ、ここの見てる今現状、これを見てる人たちは誰にも渡さない。誰にも渡さないよ。それこそ香取慎吾とか来たら全然、はいはいはい、行ってこいってね、なりますけどね。ディエゴ、娘が隅っこ暮らしのモノマネしてだってと。隅っこ暮らしのモノマネ。隅っこ暮らしのモノマネ。なんだろう。どっちの子、どっちの子、俺は隅っこ暮らし。おい。まあまあまあ、大変だからな。娘さん。あ、娘さんか。娘さんいるんで。すごくいいよ。よかった。すごくいい。隅っこ暮らし分からなくてよかったな。すごくいい。めちゃくちゃおもろい。ヘッドプレスさん、2026年までに酒税が全体の同じくらいするみたいやね。ほんま最悪と。最悪だね。で、今核がすげえ高いの知ってる？核？うん。爆弾？うん？核？核爆弾じゃない。変えないよ。核爆弾を。ウイスキーのね。酒の話してたじゃん。そうだけど、急に核って言うから。核高いの知ってる？爆弾って。いや出るでしょ、普通に。出ない。酒の話してたじゃん、今。酒税の話してたから。なんかさっき政治がなんやかんやって言うから、ああ、戦争があるんからなかな。いや、その後に酒税。今、核爆弾と思った？よっちゃん。お前よ、ね。だいぶ早押しちゃったもん。だって、あれじゃん、高くなってるの知ってるって、うん、まず買えるもんじゃないから。まあだからびっくりした俺も。あ、核の値段とか知ってんだと思って。なんか裏で何かやってんの。核瓶ね、ウイスキーの核、あれがめちゃくちゃ高くなってる。めちゃくちゃ、多分1本400円ぐらい値段上がってるよ。4、5瓶で。あ、そんなに上がってんだ。上がってる。居酒屋の店長も言っててさ、もう核は出荷に作るんだって。出荷に作る？海外用に。もうそう、いや違う、あ、なんでか知ってる？知らない。韓国で大人気なの今。あ、そうなんだ。韓国がもう買いあさってるのよ。ジャパニーズウイスキーを。そう、もう核、うん。でもう、品薄で高くなっちゃったっていう。さあ行きましょう、4レースです、どうぞ。今日もうんこ見して、あ、ごめん、今ちょうど行っちゃったレースに。真田って、黒髪になったら別人みたいに、強いよねと。真田？イービルなんかもともと、あ、真田ね、もともと強いのにヒール役が大変だよね。現主ディエゴママ、近所の一家というルーペンが意地悪する。逆だよ、まあ逆でもないけど。緑さん見れてみたらよかったですよ、このもっと失礼。椎名が誰にも渡さん、多分織物シートさんとオンリーに向けたでしょと。いや、あんたにも渡さねえわ。うん、配当も荷上げしてくれればいいね。私のコレクションあげましょう、お父さん。あなたよりもやかましいわ。いらねえよ。今週、週刊プロレスの表紙も、あ、ほんと？シュープロ。配当荷上げしてくれればいいね。そうですよ、カツリン。どこまで値上げするんですかね。ここは経済を語る番組 ですので、古事記エコノミストのディオさん、今朝の、あれね、今、なんか飲み物取り入ってるわ。ケンティさんから。普通に考えて、ビールとミント結婚許す親は頭おかしいだろう。
だよね。3から2424勝ったようだい、うん、ブッチャーマジでビビるよ。完成して本当に効果があったってね。爆笑ディゴイエローカード。今目開いたヤバいやつの目でよかったってね。さすがサイコパス。ディゴ、ますますギャグが寒くなってきたらサメがいっぱいいる鳥人間コンテスト出ろ。サメがいっぱいいる鳥人間コンテストはやだね。落ちらんないね。爆弾はサイコパスと格が高いよ。神手さんおめでとう。本当におめでとう。番手じゃねえかな。7番の安本翔平がここは2周目に入りますが、6番の吉内の。サミさんグッドボタンあと55です。3番手に安本、4番手に吉成で、ここはまず西の2人が3番手4番手各々の短期の動き、そして5番手以降が関東勢。番手じゃねえかな。神で検事3番2番5番です。2対1対1対3細切れ戦、早くも残り2周半を切っております。後ろ攻めを取った伊早坂氏、昨日は呪いを叩けず7違う、今日は持ち味の先行1本貫けるかどうか。その伊早坂がまんまってのがちょっと嫌なんだよな。3人先頭に離れます。やっぱり相方横まで並びかけた伊早坂、亀井が1回合わせて、亀井が逃げるとあん逃げちゃうのかな。伊早坂相手に4番手吉成、5番手逃げてもおかしくない。確かに間は一車身半、1回動いた伊早坂、三茶の6番7後ろか。亀井が盛んに3番伊早坂の動きを確認。いった今日はいいね。今日はいけると思う。これ行かせろ。これはいけると思う。今日は強気だと思う。あーちぎれちゃったね。さあ3が浜いけないの。それでもいける人だって今言ってたじゃん途中まで。言ってたよね。なんだよ心よえな相変わらず。おっしゃ頑張れ吉成。吉成ゴーゴーゴー。吉成が待ってて頑張れ。一番頑張って一もこれ疲れてるね。頑張って。あー5、6枚これはつくぞ。4、5、6、5、4か。これもつく。うわー俺やられたなこれ。あれちなみにこれごめん、並びは結局安本はついてたのか。安本じゃないね、吉成がついてなかった。結局あれ短期だったんだね2人はね。なんか荒れてるね。荒れてるけどこういうの取りたいね。こういうの取りたい。いや矢坂出れてなかった今。どんだけビビリなんだよ。46一瞬叩いたと思ったもんね。これちょっと待って。もうちょっと面白いな矢坂。ちょっと距離が長かったのか。やっぱりね。そこまでのもう嫌になっちゃったのか途中で。選手ではないっていうこと。ああ、いや叩けてないね。叩けてないわ。まあそこ疲れちゃったんだな。てきて、あとはうまく切り替えていた高見選手も追い込んでいたでしょうか。そうですね。高見選手のやっぱりこう、まあ俊敏な動きとね、直線。カオルさん当たった。ね、昨日も当たったこれ。たんですけどね。すげえ。はい。どうもやっぱりいい伸びしてましたね。4レース決定までしばらくお待ちください。これ当たった。国内では第5レース A 級選抜戦の選手紹介が行われています。このレースは2つ。いや、ものすぎるね、矢坂、本当に。決定。1着、6番。2着、5番。3着、4番。マルチか。俺、3絡みだから無理だ。ちょっと矢坂、信用しちゃったよ。誰か来た。お客様に、第4レースの払い戻し金をお知らせいたします。二社服5番6番8700円、二社単6番5番14180円、三連服4番5番6番14070円、三連単6番5番4番145520円、ワイド5番6番2390円、4番6番1310円、4番5番1190円、以上でございます。エッグ矢沢インタイランドでしたね。これはチェンさんね。14番、うわ
エクヤザインタイランド、まあ3番手と短期が絡んでるっていうとこですよね。全部別戦だもんね。短期5番の、そうだね、うん、ちょっと矢坂にはがっかりですねこれ。うん、エクヤザだねこれ。うわー、645あったんだこれ、月半さん。うわー、これちょっと悔やにだね、悔やに。うん、武井さん、やり合ったとき縦のある2人軸で6、7、前2ターン勝負最高、素晴らしい。武井さんおめでとう。伊波坂かわすで笑えなくなってたってね。うん、いや本当だよね。うん、さあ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 、はい、みんな伊波坂なんか突っ張っちゃえばすぐ諦めと思われてる。亀井が突っ張るながら、いや本当だよね、本当だよ、本当その通り。もうちょっとだったらもう矢田さんがエストって突っ張るしかないもんね。ほんとだよね。おい、うん、胸にピッツァのタトゥーさん、おめでとう。3連単1万おめでとう。すごい、1枚で十分。え、西田さん、矢田坂46マウンテン一問入り、マウンテン師匠に競輪教えてもらいなさいと。まあ、競輪は多分俺は教えることないと思うけど、あの矢田坂の客室でね、日乗りの選手じゃないし、気持ちの強さだよね。本当に気持ちだけ強くすれば、足はもともとあるから、岩坂さんは。G3 で、記念とかで、逃げ切りで穴開けてたから、岩坂さんは。何回か取らせてもらったから。うん、足はあるわけだから、やっぱ気持ちだよね、気持ち。本当に。うん。さあ、行きましょう。武井さん、岩坂のレースはこれがあるから好き。46で好きな順は、日向坂、岩坂、欅坂、乃木坂、欅坂、吉本坂ですね、と。吉本坂がビリか。さあ、次が第5レースです。お、トルトペーパーさん疲れた、お疲れ様。はい、7番の誰だ、7番の中尾選手に3番の鷲見さん、5番の加藤さんがついて、735中国勢に加藤さん、6番短期遠藤さん、2番の斉藤さんに、1番の太田さん、そして4番の石井さんがついて、北勢に、違うの、関東勢に石井さんですね。はい、3対3の2分戦、短期が1人ですと。さすがにこれ3が S 取んないと、2番が S だと突っ張られて終わりなような気がしますね。これ突っ張られて厳しいと、3が S 取んないとそうなっちゃいそう。なんで3が S 取んないのとって言ってるかというと、3番が S10 回取ってるんですよね。昨日もそうやって言って、全然取りに行かなかったからね、鷲見さん、昨日。まあ、なんとか、3着、白井君と、高橋選手のもがき合いで、中山さんが離れたところを3番で追走していって3着になりましたけども、鷲見さんが S 取っとけば、あれ、白井君が突っ張り切ってて、もしかしたらなってたかもしれないし、ワンツーでね、なってたかもしれない。今回は、まあけど、あれはあれで同じぐらいの実力だから、まあまあいいとして、今回は実力がだいぶ違うと、自力選手の。ね、中尾さんと斉藤さんを見ると、実力が、まあ、だいぶ違うと。これ、後ろ攻めだったらだいぶ厳しいですよと。まあ、これは取り入ってほしいね、鷲見さんね。ここは、なんだろう、10回取ってるから。で、1番車、2番車、0回だから。S。どうにか取り入ってほしい。ね、僕は取る方、ね、S 取ってから、もちろん突っ張り。これで下げたら笑えるけどね、おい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 と、嘘だと言ってくれってなるけどね。まあなので、これ S 取って突っ張りを、で行ってほしいね。ってことは2がかましかまくりになるんですよ。ね、2分線でもう1個が突っ張っちゃったら、もう1個は、まあ、外競りっていう手もありますけど、もうしないでしょ。
ね、中尾さん相手にかましかまくりになると、1のちぎれ、太田さんのちぎれ変えます。僕太田さんのちぎれハマっちゃう可能性もあるからね、これね。これ三軸で行きたいけどもちょっと広めに行きます。僕これ穴なんで2357のボックス三軸でいいと思うけどね、うん、けどちょっと広めに、やばい。最終日またオケだったらこれ相当やばいよ。3分前。たった雄大、うん、誰だ、ちょっと飛ばしながらね。じゃあごぼうごぼう今ホテルつ、あ、お疲れ山ちゃん、あ、トイレットペーパーさんお疲れ、今トイレついたと。矢坂は新さんの劣化版だよね、突っ張ったら強いけどまくろうとしたら無理と。いや新さんはまくっても強いんだよ、実は新さんまくっても強い。うん。サーベルさん1414267と。今日もオケラッタさんかなとね。35折り返しと。武井さん、あ、そういえば鼓膜破れました。あら、理由は分かりませんが耳は聞こえにくいんでデータはっきり発言してねと。うん。鼓膜破れちゃったんだ。何があったんだろう。理由分かんないんだ。まあ、耳掃除してて、あ、いた。って言って破れてる時もありますけどね、鼓膜なんてね、うん、じゃあ開きます、ちゃう、また来ますと。はい、すまんさん、また来てください、ありがとうございます。イヤザカ46、マウンテン1問に入ったら名前はマウンテンビビリでしょうかねと。いや、そんなかわいそうな名前つけないよ。マウンテントヨキってね、つけようかななんで茨城だから、あマウンテントヨキ恐ろいですってなるかな田原さん、玉のミッドナイト競輪5レース3連打、735 1000円で男の勝負。めめもりさん、伊原坂自分では気持ちの問題じゃなく足の問題と言ってる。おまあまあ足もあるだろうけども自信がないんだろうね。ああじゃあ足がないってことに なるんだろうね、自信がないから。で足に自信が出てくると気持ちも自信があるからいけるみたいな感じなのかね。うん、ちょっとな、いやだからなんか、うん、もう一回考えてほしいね。いい先行選手だった本当に。ジャリポックルさん、お化けバット、よろしくお願いします。ここ太田あまりに不安です。だあのね、三階層って突っ張りだったら不安だよね、太田選手ね。うん、逆だったら大丈夫だろうけどね、斉藤がエストって突っ張りだったら大丈夫だと思うけども、これ三階層って突っ張りだったら俺も不安だと思う。なので俺もちぎれ買う。ディエゴの髪型見てると、嫁の母親を見てるようでなんだかと2がまくると離れる、匂いがプープー。俺もそう思う。俺もそうですね。三田通作をバキボット、今日は朝からろくなことがなかったです。ギャンブルもしないでもう寝ようかと思いました。ここに来たらやる気が湧いてきたら参加します。2の2着付け、うん、方形武勇伝確定かなと。いや待てまず方形に武勇伝なんて存在しないぞ。方形は負けっぱなしの人生だからね、方形なんて。フロアでもこうしなきゃいけないし、ムケチンたちがこうやって歩いてる中、こう、すいませんって。お湯使えないから、銭湯で、方形は。水、
お湯ちょっと分けてください。うわうるせえな、お前はこの排水口のドロドロビシャーンかけられて、そんな厳しい保険って厳しいの、ムケチンどもがだから武勇伝なんてないよ、だから、うん、よ、オケラの匂いのとこはやかましいわ。お金を増やしたいまさん、小牧元バカラで4万2000を、4万2000いくらこれ、いくらこれ1、10、100、1000、万、10万、90万の万だから、わかんねえや。わかんねえ。うん。8レース、2サタン1、2回もかけます。3号前。バカラ怖すぎと。あ、90万の間違えた。だよね。だよね。あの、小学生の単位みたいになってたもんね。100万億円みたいなね。ケトさん、2人にプロレスの問題です。アイアンマン。ヘビーメタル選手権のルールを説明せよ。アイアンマンヘビー、はいはい、ここの電池みたいに取った方が勝ち。電池、なんかアイアンマンってここ電池なかったっけ。ああ、本当のプロレスだよ。だってアイアンマンプロレスラーじゃないよ。だからそのアイアンマンに沿ったルールなんじゃないの。アイアンマンの衣装着て、そうそうそう、ブー、あ、違いました。あ、これ僕正解わかんないけど絶対違う。アイアンマン、はいはい、ヘビーメタルって書いてるから、うん、曲が流れるんだよ途中で。そこで、うん、多分ヘッドバンキングしなきゃいけないみたいな感じじゃないかな。なるほどね、うん、回数何え、プロレスだよね。そうだね、プロレスやってる途中にヘッドバンキング、こう、こう、うわーって決まって、決まって、ダダダダダダ、おおってこうやんなきゃいけないっていう。サボったら、あ、失格みたいなね。なんだろうな。あつぼんさん、233に、オツ 1.0 倍来る、元返し来ちゃう、と。23を理解し、4646、これで即、と。ディオ、グーチョキパーの新作ないの、と。グーチョキパーの新作、うん。なんだろう。グー、右手がチョキで左手もチョキでウェッサイイエーおい、ちょ、まあまあまあ、まあ、開口にさ、行くからの、まあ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 、まあ、落ち着いてくださいよ。イエローさん、小牧元ソロキャップ発売したんですが、めっちゃかっこいい。あ、これもう売り切れ。これいいよね、ほんといいよ。ビームスとのコラボ、玉の競輪の売ってないんだよ。もう売ってない。うん、ディエゴを見てるとディエゴを思い出す。あー、グラシアス、ムケってね。生さん全取りしました。24000、先日か。ディエゴ見てると元カノ思い出します。切ないね。生打ちが、今まで受けてた仕打ちの生々しい証言と。伊調さんかわいそう、包茎だからってそんなひどい仕打ち受けてたんだ、手術したら。いやいや、俺は優しいムケチンだから、その荒くれムケチンが、うん、その包茎たちをいじめるのをこうやめろよとも言えずにちょっと見てたんだよね俺は。やめろよとも言えずにこう見てる。いや、言ったら一番ダメなムケチンだったかもしれないね俺は。ムケチン、ね、暴漢のムケチンは一番ダメだからね。うん、いじめたのよ。浅野さん、方形は負け犬人生、生さんの経験談だね。延べ棒とかもどうせ嘘だろうと。いや、延べ棒だよ。アルさんこんばんは。アイコン、これも美人ねと。正解はいつでもどこでも24時間タイトルが移動できると。え、24時間戦うってこと、大変だね。あゆさん、お金を増やしたいマンさん、こんばんにゃ、もうアラフォーですよと。保持してる人は常に狙われる。なるほどね、バキの大会みたいなやつか、囚人との。よくできましたと。俺も38の童貞童顔おっさんだよと。森さん、小牧元初めて来ました、ま、参考にさせていただきます。ぜひともグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。皆さん、グッドボタン100いきましょう。あと42、43、100いきましょう。100いったら明日いいことあるかもしれません。それではいきましょう。第5レースです。どうぞ。残念、ね。あ、そう、これね、帽子ね。残念ですね。アイアンマンヘビーは365日毎回選手権と。1年え、それ、どこの団体がやってんの。年中祭り男さん、購買キボット、357ボックス。ディエゴのそのパターン大好き。面白くないけど。佐藤ちんたろさん、コーバーキボット、今日もよろしくお願いしたかこウェッサイガハハ。防寒の方形と。
あら私は三六です、今日もオビファイト防寒の方向そう寒いとこ行ったらね今度は抜けちんがね、うん、言い出すのよおい乾かせと乾かせ絶対借りたくないけど乾かれるの寒いからね抜けちんたちが言い出すよえいやだってこの川は 僕のあれいやいいから貸せよっつって無理やり余ってる川に人を入れられるあー気持ち悪い気持ち悪いプラグみたいだねジョイントすんのそうお前ちょっと寒いからお前ちょっと乾かせよやめてよやめてよって言いながら余ってる川にその無血人の人を入れられてねあーあったけーなーって言いながら気持ち悪いやめてよやめてよかわいそうでしょ川崎にうんえ倉田さん、こんばんは、お久しぶり。なんと、2人同僚が登録してもらいました。よろしくお願いします、高子。よろしい。新倉田さんとその同僚に、エアですけども、1万ポイントずつ。もう新倉田さんは、だいぶ一丁ボーイズの位が上がってるんで、もらえるエアポイントも高くなります。初めて聞いた。うん、そうですよ。これも、ランクによって変わりますんで、今、シンクランドさんはスペース生一丁ボーイズということで。お、結構上だ。かなり上です。突っ張れ突っ張れよてか、エストラなかったの、スミびっくりだわ生かすあ、いいね。やべえあー、よかったマジてか、スミさんよあなたの S10 回は何なんですか本当にびっくりしちゃった、今マジちぎれそうあーなんで中尾さん昨日いい逃げしたんじゃないのなんでなんでなんでエストなかったのまず鷲見さんはねまあまあ助かったけどねさあ斎藤がいけるかどうか止まるすごい止まるさあまくりになりました1番はいけると思うけどなナイス6もう一発6いけないでしょこれいけないで2位飛んだはいねもう前で前で決まろう前で決まろう1が来てるはい、6も一発 !5 がもう一発ここで止まる !5 はえげつなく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 よーし取った取ったんじゃないこれ !6 大丈夫だろ !7 残ってるだろ !7 残ってるだろ !7 残りだろ残ってる気がする !7 残りだろ !7 残りだろ残ってるっしょ残ってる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  !3 も7よーし変な裏打たてんじゃねえよ取っただろう誰だ起きなって言ってたやつは残念だったなご覧いただきました中尾選手これはちょっとまあお互いミスはしてましたねまずはスミさんが S 取れなかったのと斎藤さんが下げちゃったことお互いがミスしたんで、どうにか来れたってとこですね斎藤さん下げちゃうか粘ってましたからね、バンテ田原さんもダメだったなんだよ、逆かよ、このイーロンマスク名出たもんね斎藤さんねそうですねレックンさん、357かな357でしょ池田さんね、おいおい、さすがにひどいってねってねこれ1枚だけ1枚だけ、24点なんで3軸でよかったね、3軸で、やっぱりまあまあこれもう本当結果論だから仕方ないね。アイルさん、おお。杉さん、スミ、見た？作戦通り？決定。1着1番4番2着5番3着7番誰が来た？お客様に第5レースの払い戻し金をお知らせいたします。2社服3番5番1730円2社単3番5番2800円3連服3番5番7番2330円3連単3番5番7番1万2130円でかい、よかったねこれは1枚だけですけどね3番5番550円3番7番1170円5番7番1310円以上でございます
いや、よかったですよ。ちょっとツイッター打ちますね。あ、X 打ちますね。あ、ピピププさん、ありがとう、ナマスさん。いやいや、おめでとうございます。よく乗りましたね。全然当たってないのに、僕なんて。鴨地さん、ひどいに。ポップスキーさん、5は買ってなかった。あちゃー。浅野さん、クソや。平さん、イーロンマスクね。ビックルさん、6しかないよ。鴨地さん、ひどすぎるよ。ジャリポックルさん、6頼むよ。6頼むよ。鴨地さん、斎藤バカ。佐藤慎太郎さん、2枚あたすが。おめでとう。さあ、今ツイッターに、あ、ごめんなさい、ポストに、ポスト、え ?X に、X にポストしました。ぜひとも、リポスト、拡散よろしくお願いします。生な感じで、一丁ひらがなでやっております。ぜひとも、リポスト、よろしくお願いします。チャンネル登録者を増やしたいんで、ぜひともご協力よろしくお願いします。リポストしてくれた方には、エアーですが、3000ポイント差し上げますんで、よろしくお願いします。もう来てると思う。来てる。来てる。はい、300さん、ハーサンさん、しんちゃんの弟子さん、松俊さん、佐藤慎太郎さん、みどりさん、しめつさん、遠い町のどこかでさん、ポンタさん、ひごめがねさん、くまりゅうさん、田上さん、りょうたさん、ガジンさん、坂本さん、リュウニーさん、100% アップルさん、ナッシュさん、根本さんにエアですが3000ポイントずつ、ありがとうございます。さあ行きましょう。まだこんなんじゃ全然ですね。相当負けてるから、この4日間。まずは勝ち確なんないと意味ないからね、とりあえず。さあ、行きましょう。これが6か。はい、6レースです。2番の伊藤選手に、3番の高木選手、神奈川、5番の石川選手までついていきます。難関6番短期のキラさん、7番の小木原くん、小木原かな、小木原選手に、1番の中村さん、4番の、田中さんがついて北勢となっております。北勢に田中さんね。3対3の2分戦、短期が1人となっております。まあ、ちょっと中村さんがだいぶ悪いんでね、うん、悪そうに見えました。うん、十分飛ばす。まあけどこれ言っても、は、小木原くんが逃げて伊藤さんがまくる展開になると、まあまあまあどうなんだろうってとこですけどね、ここもね。うん、こんなことやられちゃったらもう厳しいでしょうね、今の、中村さんの感じだと。はい、2番悪さあるんで、まず悪さ買いたいと思います。悪さした時はここの前に、ボックス的なものを買いたいんですが、まあまあ 2の1、2着だよね。2が取っちゃうわけだから2の1、2着で、相手は3、7ですね。うん、そこら辺買いたいですね。まずはこれやんなかった場合、いやいや荻原ごとき俺まくれますよってなった場合はどうなんだろうっていうとこでしょうね。本当にまくれるのかどうか。まあまあ伊藤さんは仕掛けが遅いんでね、いかんせん遅いんでどうなんでしょうかねっていうね。うん、まあ僕は1がダメだ分、もう何もしなかった場合、伊藤さんが普通にね、まくりに回った場合ね、まくれるよと思っててね、まくりに回った場合は1がダメだ分、誰が恵まれるんだろうと。ね。4ですかと。いや、1がダメだ分、逃げてる人が恵まれるんじゃないかなっていうね。小木原選手が。ただ、まあ、ここの、相手は4、2、3まで。7から2、3、4。これ一応折り返しで、3着は1と6も入れたいなと思います。でさっきの上とちょっと被ってるのもあるんで、そこうまいこと買いたいと思います。ガミないとも結構点数多めだけど、これガミないとも714と174しか売れてない。ちょっと押してう
25点か。まあ、ガミやないけど、これ儲かんねえな、これだと。結構売れてる。一着だけでいいか、7の。3分前。7を逆転できるのは2だけにしようかな。7を逆転できるのは2だけ。ちょっと減らします、買い目。ここ2がいらねえな。この2が。この2がいらなくなる。ちょっと買いすぎてるね、完全に。これだったらまだ。3、4、6で、これ4点でしょ？ 4 点増えるだけだから、これだったら10、17点だから、これだったら全然いいね。これだったら全然いいわ。これかな。三平さん、ゴリラ師匠、どこの店を予約しましょう。まずは、うなぎ屋で乾杯でようござんすね。うなぎ好きだな。ほんと好きだな。ヤドカリ君、何枚いってるん？ 1 枚言ってたっけ？ 1 枚。じゃあリポックリさん、やってもうたわー。バリバリさんは3、5、全で当たり。杉さん、斉藤、ごめんディエゴ。いいんですよ、斉藤さん。年中祭り男さん、1来ないのか。ちょっと伸ばしますね、うん、ありがとうございます。三平さん、2323567、うん、チンケンと、4から2号理解しと、ケンちゃんパウダー、1より4が伸びそうと。まあここね、1はちょっと不安すぎるよね、ここね。うん、タロさん、タバのミッドナイト競輪6レース3連単357,000円と1号さん、廃校さん、車検1000円合計2000円です。いや、外れてたらもう寝ますわと。また生さんについていきます。まあまあまあ、ちょっと今日勝ちたいですね、うん、さあ皆さん、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ビビロットではお得のキャンペーンをやっております。この YouTube の概要欄に書いてあります無料観覧申し込み先、そちらに申し込んでいただきますと、なんと3000分のチャリカポイントがもらえちゃいます。さあ、どうやってもらうかと言いますと、まずはチャリカに新規入会していただきます。そこで発行されるチャリカ ID002 から始まるやつ、それを無料観覧申し込み先に登録するだけで、こちらの流れで合計3000分のチャリカポイントがもらえちゃいます。それだけじゃございません。キャッシュバックの還元率が通常は 1% スタートなのですが、その無料観覧登録に登録するだけで、なんとずーっと3倍の 3% スタートになります。これだいぶ大きいです。戻ってくるお金が3倍スタートになるということです。なのでやってない方、損してる可能性があります。通常 1% スタートなのでね、その30秒ぐらいです。本当に無料観覧登録にかかる時間は30秒ぐらい。なのでぜひとも無料観覧登録、チャリカに新規入会よろしくお願いします。チャリロットはペイペイでチャージできるようになりました。ペイペイでチャージするとペイペイポイントがたまって、無料観覧登録すると3000円がもらえて、キャッシュバックの還元率も3倍スタート、3倍の 3% スタートになりますんで、お得がいっぱいの、チャリロと、チャリカ新規入会、そして無料観覧登録よろしくお願いします。無料観覧登録の数が多ければ多いほどこの番組続くことになっております。なので、もう3000もらうだけでもいいんで、もう30秒ぐらいの登録で済みますんで、ぜひともぜひとも、よろしくお願いします。ご協力よろしくお願いします。さあ皆さん、グッドボタン、チャンネル登録、グッドボタン100いきましょう。ほんとあと24、よろしくお願いします。うん、ルフィ247ボックス4から235235、取っただろうと。うんこさん、こんばんは。木本お偽とフィズケンスさん、まさが37折り返しやって一緒に仲いいんですね仲いいっすね。隣にいるんすね。深尾さん、とね、うん、カブレラ、NO! 掛布、NO! ニセトミズさん、マサが登録してるんで、仲いいっすね。登録してんのって聞いたんでしょうね。おー、そうや、してんな、してんのや、コメントとくわ、仲良しだな。すげえ仲良しじゃん。好きになっちゃうわ。ホームレスをモノマネしてるルンペン。誰？金本、NO!
天を貫く眼魂目指せいただき無料だよペロ舐めたら最後成人まで死にかけの豚おい、ドイツ語なんだ落合正解杉さん大正解浅野さんも落合って書いてるね浅野さんも浅野さんさすが名古屋だから分かるのかねもしかしたらねおお確かに一歩さんも落合ナイス大正解大正解あモンさんも落合大正解浅上さんも落合と大正解中山正史っていうのちょっと面白いけどねゴン懐かしいねひろみつね春地さんもおめでとうひごめがいさんこんばんきもと久しぶりにミッドやるからやらないか迷ってこのチャンネルにたどり着きました、2日目はあまりやれないイメージがまあ初日よりは今日荒れてますよ14万も出たしね全然荒れてる2人はまたプロレス問題 TLC の意味ちょっと難易度高いな、ケットさ。もうちょっと。めっちゃ詳しいんだろうな。うん。TLC?STF とかなら分かるけどね。2人にまたプロレスの TLC。TLC。C ってなんだ、C。に。とにかくリングカモン。テレフォン6。6なんだ。テレフォン6。ギリギリ下ネタじゃないやつ。テレフォン6しようぜ。テレフォン6しようぜ。TLC。TLC。テレフォン6。リングの上で。テレフォン6。猫武者さん、小学校時代のディエゴさんのバッティングフォーム。いや、違う。深尾さん、深尾さん、さっきの生さん買い間違えて宇都宮で200円買ったら、5万2000円ついてた。買い間違い当たってる。すげえ。運がいいね。運がいい。なかなかないよ、それ。それはもう深尾さんの実力です。今日、いいこと、徳を積んでたからです。ね、今日、いいことしたでしょ。ね。今日じゃなくても普段多分得を積んでる人だと思う買い間違えで5万2000円はなかなかないよ大体外れるからねあおめでとうございます深尾さんパンチサットってね、no. グッドボタンお願いしますね小宮山タイルさん今日ホークスに散々勝ちやってる中村翔吾かよ両者の予想全部買ってみたとさあ行きましょう6レースですどうぞ名古屋だから分かるだがやでも俺は阪神ファンやがやだがや阪神ファンなんだじゃじょかりくん76戦選手会福岡勢が分かれ6番キラ選手は単独の動き4番田中選手は北海道勢のチェアーラダーテーブルかあチェアーラダーテーブルかあー椅子机ラダーが硬いとこでしょ減量で11キロとして68キロになりました。あ、こんばんきばっと。お久しぶりレバブルさんね。ディエゴ、TLC フラグレ、フラギレ。どういうことだろう。味噌ラーメンさん、7から46、346はないですか。いや、競輪に絶対はないですよ。7から、いや、全然ある、全然ある、7から。全然あるよ。ダダ、キャタスか。ごめんごめん。ダダマッチか石川秀明内からは4番の田中裕明2人が並んでどちらが前を取るか先頭への後ろ並走となっていますお4が取りそうだねちょっとずつ距離を詰めていくのは1番中村俊之介6番平田お4が取ったね伊藤は突っ張りだろーよくだからスミスさんはこういうことやんなきゃダメだよね今の 4みたいにね田中さんなんてこれあれだよ別地区だよ3番手でもね偉いよこの流れとなればねちゃんと3番手の仕事してますね田中さんはね北海道勢がスミスさんは取りに行かなきゃダメだよスミいや結果見た間違いないいやいやあれだって斎藤さんがだって突っ張らなかったから良かっただけよ本当に本当にあれ突っ張られたらもう全然結果違うと思うよ。初日は高橋浩二マークも5着でした。
あ、トライさん、こんばんは、木本。明日引っ越し頑張ってください。暑いですけどね。外競りでもすんのかね。おお、伊藤が外競りでも競り行く構えですね、これ。あ、違うか。違うね。突っ張れよ。あー、いえいえ。7番の荻原突っ張ります。ごめんなさい、外競りでもじゃなかったね。南関東勢は5番プレッシャーかけてただけだった。あ、早めに来るよ、来てる。すぐにまた2コーナー踏んでいきます。7番の荻原3切るの。うわー、これ見よそ見してたな。いや、高木は横強いからこれ7がやられちゃうね。あ、何これ、大丈夫なの。まあそれはもう心配。あ、ハマっちゃったね。ハマっちゃい、ハマっちゃい。3番の高木隆弘、南関東2社が2番手、3番手、4番田中圭介、4番手、やばい、3着も持つかな。内外は6番のキラ、5番手、1番、6番、平層、離れて5番の石川が7番手、逃がさすか、2番手奪い取った、どうだろう。確認している7番の、あー、逃がさすか。3着で頑張れ、頑張れ、頑張れ、3着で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 頑張れ、4、3、縦目、綺麗な縦目だったね。7番の荻原、ジャン4コーラ、内を作って先行した時に、これは、やっぱハマられた。まあ、まあ、荻原くんが突っ張って、その後ですよね、みんなあそこで結構やられちゃうね。あのジャン前のあそこ、絶対油断するんだよね、あそこね。大体。あそこで叩かれちゃったね。それが全てだと思う。ご覧いただきました、やさん、うん、選手、あ、サブさん、俺もちょっとできたと思ったけど言わなかった。できてなかったね。伊藤選手、ハマる展開になりましたね。やはりね、番手にハマる可能性あるっていう、取ったかと思っちゃった、これマジで。中村選手がね、237とか、ここなんですけどね、273でもいいからね。荻原選手の後ろ、伊藤選手が全然取ってなかったね。落ち着いてそこから荻原垂れちゃったね。でしたけれども、ね、4番のポンキッシャー取った、ね、安倍首相、こんばんは、木本。お久しぶり。生一丁さん取ったので、なんか悔しくて、宇都宮勝ったら5万車券、素晴らしい。すごいね。ディエゴ、ありがとう。どこだろう、ディエゴ、ありがとう。ありがとう、グラシャス。使ってるんですね、コーナー外、外、かましていったときに、ね。ちょっと取りてきます。取っていくのが、やっぱしんどかったっていうことですね。はい。お知らせいたします。ただいまより第4コーナー付近の事象について審議いたします。審議対象選手は7番です。審議の結果と決定はしばらくお待ちください。7番が審議らしいですよ。先ほど行われました。あー、逃げちゃったんでよかったのか。2から4コーナー、2、3はそんなつかないもんね、多分。審議対象選手7番選手と発表されています。失敗だね。審議の結果と決定、今しばらくお待ちください。バンク内では第7レース A 級準決勝戦の選手紹介が行われています。きっかけでブーメル、何しとんねこいつ。もろた、元生産もろた、白井選手にラインが垂れちゃいましたね、D さんね。第7レースからは1番は、ね、昨日から調子悪かったね、なんかね。ラバーさん、先ほど行われた本気さん取っただろ。いやー、持たなかったか。今しばらくお待ちください。画面では22時20分現在のファンデーション。ありがとう、ありがとう。小池さん、残金100円から2社服取った。おお、2442だったら結構いいんじゃない。あー、持つと思っちゃったな。じゃあリップから二社単にしようかな、もう今日。あ、でもこれからも3連単だ。ただいま審議中でございます。ジャリポックさんね、シャー来たよ。24取ってます。二社単、3連単持ってる。お待たせしました。ただいまのレースの審議対象選手は7番ですが、3着までには到達しておりません。決定、1着2番、2着4番、3着3番。243良さそうだな。お客様に第6レースの払い戻し金をお知らせいたします。2社服2番4番3560円、2社単2番4番4920円、3連服2番3番、4番、2210円、3連単、2番、4番、3番、1万8000円。
ワイド、2番、4番、680円、2番、3番、230円、3番、4番、1270円、以上でございます。はい、当たった方おめでとうございます。よーし、まあちょっと、まあ1はだいぶ悪いのと、まああと7がちょっとまずい競争してましたね、確かにね。うん、結局審議でしょね、まずいちょっと競争してましたよね。さあ当たった方おめでとうございます。お、ジャリポックルさん4920円かける5枚18000、2枚おめでとうございます。素晴らしい。2社さん当たった、シューポさんおめでとう。ジャリポックルさんおめでとうね。お、小板さんも残金100円から2社服おめでとう。2社服3500円ついてる、おいしいね、おめでとうございます。さあ、行きましょう。次が7レース、やばい、あーやばい、3レースか、準決勝戦。あれ、これ負けるんじゃん。いや負けない、言霊ってあるからね。もう勝ってる、もう勝ってる、言霊、そう言霊があるのよ、人ってのは。もう勝った、もう取ったし勝った、多分準決勝3個中2個取った。もう全レースとは言わない、それはさすがに言霊でも限界がある。2レース取った、3レース中2番の、小池さんに1番の岡本さん東、6番の、高橋さんに3番の、中園さん九州、7番の、白井雄太郎選手に4番の、田上さん、そして5番の、谷口さんについて中四国、2対2対3の、3分戦、うん、2番がちょっと強そうに見えますけどね、小池さんがやっぱり、93点あって、初日特選昨日は、徳永選手の短期魂ね、面食らった感じでね、でしたけども、ただね、ここね、僕注目は白井選手なんですよね。白井選手昨日高橋浩二選手と一周もがき合ってるんですよ。一周、昨日高橋浩二選手と一周もがき合って12秒1って、これで結構いいタイムなんですよね、実は。小池選手の昨日、まあ、まくれなかったらまくりなんです、11秒8って、まあまあちょっと対象が違いますけど、こっちはもがき合って12秒1なんで、まあ、ここ121期対決かだよね、119期対決か、119期対決、まあ白井くんが逃げて中段が、6番でしょ、多分高橋が中段取るでしょ、後ろから小池選手プラス、これ田上さんが出ちゃえば全然飛ぶんじゃねえかなと思うけどね。白井くんの先行力プラス田上さんが車間切ってて、2が来たらもう実力差があると思ったら出ていっちゃうっていう選択肢をしてくれれば、これ4から別のとこで決まりそうな気がしますけどね。飛んでいっちゃいそうな、7がそのまま強い、気の強い逃げだったんで残る可能性もちょっとあるなと思うんだけどね、僕7番昨日一周もがき合って12秒1だからね、高橋浩二選手と、もしかしたら普通に2がまくれないかもって思えば、4から7の残り目まで買っちゃいます。これ相手はこうかな、4から1567、4を逆転できるのは6かなっていうね、64から157っていうのを買いたいと思います。15点昨日の小池君が強かった。逆を言うとっていうか、それすなわち高橋選手も強かったね。一周もがき合って2人でワンツーだからね。まあまあ後ろがちょっとひどかったってのもあるけど、2人とも12秒1だからね、上がりタイム的には一周もがき合って、次のレース出ますけどね。
飛ばねえかな、小池。田上出てきよ。田上出てきよ。はい、さあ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 、三平太さん、2から464567、2から464567ね、1のちぎれね、岡本のね。小板さん、これ元手に小松島の負け取り戻すと。うん、川崎さん、一丁はオケラッチョハゲラッチョ、いやいや全然ハゲてねえし、それトレンディーなやつだし。元沢さん、4から25折り返しと。214ちゃうの。ああもうまくり切れちゃったら214が一番ありえそうですよね。214がね、一番人気だけどね、10倍以上ついてますからね。これも立ちます、すいません。ジャリボックルさん、昨日マジで2はやっちゃいけないレースでしたね。まあ昨日は小池選手は一旦切れた、今村さんを切れたのに、あれもあそこじゃなかった、ジャンのとこじゃなかった、やっぱあそこ、あの一回あれだよね、油断しちゃうんだよね多分ね、あの突っ張ったり、もしくは、誘導切ったりすると、まあ、ここじゃ仕掛けてこないだろうと思ってたら、あそこが一番もしかしたら突っ張られた時とか、うん、はあそこ一番油断するかもね、あの先行してる方は、先行してる方はっていうか、あの前にいる方はね、ジャンのところらへん、うん、変えない、昨日みたいなレースするなら、俺ここ中園、うん、いいと思います。3、4、頭、なるほど、中園選手と、田上ね、うん。ストロークダッシュさん、コーバーキバット、今日は不安定な、天気だな、4レース14万1、2着折り返しとけば、またあれ残念、確定チャイムに反応し誰か来たよって言ってる今日この頃です。ああ初見です、嘘つけ、これ悔しいね、1、2着折り返しとけばっていうね。うん、ジャリボックルスさん、いや岡本大丈夫か、昨日の見たら帰る予想がないと、うん、小池はやらかす匂いがすると、うん、俺もやらかしてほしいけどね、一度ちぎれてある、うーん、泣きにしろあらず、泣きにしろあらず、なんとも言えない。ニセトミズさん、マサ413、ケン431やで折り返してる仲いいなぁ、4からね、いいと思う。マチピースさん、言霊大事、儲かってるとか、儲かってると儲かってる、そうだね、儲かってるし、儲かってる、うん、まあ、3レース、準決勝3個レース全部当たる、当たったとは言わない、それはちょっと言霊でもやっぱ力のあれがあるから、2レース当たった、2レース当たってるもん、うん、展開6軸でと、うん、7と2と7がやり合いでね、いいと思います。競輪調子がいい時こそ中日が負けるとかって、中日ファンなんだ。三田津さん、ここ勝って明日の競艇 CG につぎ込みたいと。明日 CG ってなんだ、 SG じゃないんだね、 SG が有名なやつだよ ね、 なんかね、 CG もあるんだね。2の2着付け、泣きにしろ。D さん、購買木本、高橋悪さあるで、前取って頼め飛ばす、いやそれやっちゃうなんか小池に恵まれそうな気がするけどな、うん、高橋悪さあるんだけども、小池の方が強いって多分、うん、高橋も分かってるような気がするけども、どうなんだろう。小池はかましまく121257、岡本が切れると2から367367あたり、ああ SG ね、 SG 泣きにしもあらずなと。チェンスさん、あ、チェンスさん、ジェジェさん、小池といえば突っ張り先行ってぐらいのイメージだったけど、特性乗るようになってからまくりに回って勝つもあるし、最近は信用できんです、うん、俺もなんか危ねえような気がするけどね、小池くんチートばかし、昨日のレースもそうだし、昨日もいいんですよ、まあ、油断しちゃった、行かれちゃいましたは、うん、まあまあ100歩ずつでいいわ、うん、ね、まあそういう時もあるよ。その後ね、まっくり全然出なかったでしょ、うん、第二選考になったでしょ、今村が、まあ徳永が短期でかましてきて、
今村が前々抑え先行であのジャンで抑えちゃったから、うん、今村がハマったっていうよりは車間がブワー開いて第二先行こっちも逃げだけどこっちも逃げみたいなね、うん、開いちゃって風の関係が全然関係ありませんよっていう、まあ、今村の逃げをまあ全然まくれなかった小池君を見ると、うん、まあちょっと吉岡が離れちゃったりもしたのが あるけどねちょっとあれもあるけども、うん、小池君もちょっとんってなれば昨日のいかんせん白井選手と高橋選手の一瞬のもがき合いがすごくてねあれがいいレースでね、うん、しかもタイムが悪くないのよ12秒1っていうねこれだいぶいいのよね実はねうんなので、ちょっと白井くんの方をラインを買ってみたいかなと思っちゃったね、ルフィ56から45673456と俺は12123456だがやもう当たりまくりだがやケットさん、協定のグレード順 SG プレミアム G1G1G2G3 一般戦 SG が上なんだ一番プレミアム G1 とかちょっとややこしいけどな確かに PG1 ってことかプレミアムゴッドゲームみたいなPGG みたいなね、プレミアムゴッドゲーム PGG みたいな感じなのかね PG1PG1SG がじゃ あのグランプリみたいなもんかななのかな SG シリーズで何かシリーズなんか SG スーパーグレートだろう多分ね、うんストロングスさん小池って駅に貼ってるおい小池かなってねおい小池って死んだんでしょおい小池さんうんおい小池なんかかくまってもらってたんだよね女にへなかなかもうあの犯罪者なんだけどもなかなかいい人生を送ってそうでちょっとえおい小池ってなったっていうねみんなおい小池知らなかった、うん、アルゼンチンボックスお14かな14 G1 より上があるかと、うん、ちょっとこれあの協定やってる人じゃないと分かんないねこれ、うん、どれか G1 がやっぱ一番上だと思っちゃうよねやっぱさあ行きましょう7レースですどうぞ安倍さん、この間坊主したと思ったらめっちゃ伸びてんのよめっちゃ伸びるの早い髪と爪さすがエロの伝道師髪伸びすぎて坊主浮いて失礼だなあ、ごめん、レースしちゃったおいディエゴってね浅野さん、先方協会では、界隈では世界大会でワールドカップが頂点ですがその下に各大陸間王者のグランドチャンピオンシップがあります設定がちゃんと しすぎてんのよ浅野さんは千本鏡に関してもう小池ディエゴ遠藤よかったなあリアプール GPG1 ってレディースの一番上のやつですよあそうなんだレディースの一番上なんだ SG なら劣れずにもありますあそうなんだねさあ皆さんあと6で100グッドボタン6あと 100いきましょう、うん、言霊もう100いってるうわ200いくんちゃうかなんで完成めんな言霊プレアムんどこだ先方兄弟会のコンフェレーションズカップがあるんか大陸間ね王者のね準決勝1組目第7レースのスタートうん、2が取った。いいでしょう。SGG はスーパーグレートゴールキーパーだって。岡林くん、うん、ミニツツさん、なんかめんどくさくなった。2社単行って1万外したら終わり。いやいや、1万を粗末にしてるの大丈夫？こういう人が来たりするんだよな。東日本の初日特選の特選組の2人が今日は連携となります。1、2ね。遠藤全体練習しないであれはすごいな。あれ全体練習で してないのに出されたってもすごいね。確かにすごいね。あ合流から日にち経ってないんだ。うん。設定がちゃんとしすぎてんのよ。先方業に関してと。うん、そうそうそう。設定ちゃんとしすぎてんだよ。ちなみに国内リーグは全国選手権各県の各県内選手権カップ戦はオープン参加の吉原杯天皇杯みたいになってるじゃん浅井家赤井家薬局カップ山崎ナミスコカップみたいになってる
突っ張っちゃうの？うわ、突っ張っちゃう。やべえ、録買ってね。いや、やっちゃう。やべえ、録買ってね。いや、やりやっちゃった、これ。4が。そっか。小池君突っ張っちゃうんだ。4ついてけよ。4頼む。なんか口開いてるけども、4ついてって。いや、降りてこい。降りてこい、それよ。いや、降りれない、降りれない。4降りれないから、7がどうにか。もう大丈夫だよ、一周もがき合い、また一周もがき合い、4はどっかで出ろよ、自力で。あ、4出ていけ、自力あるだろう、頼め、自力あるだろう、頼めは自力あるだろう、やめてツンツンしないで、もう来い、コートに来い、ツンツンしないで、危ない、コートに来い、あー、さすらいか、さすらい、無理か、3が突っ込んできたね、すごっ、3番すごい、4がツンツンされたよ、1位にツンツンされた。田上は番手まっくりでも厳しかったんだね、小池君舐めすぎたね、ちょっと強かったね、だってまず白井がかけてやり合った後に田上は自力選手だから、その後ろからまくり来たんですけども、それでも突っ張り切っちゃうっていう、すげえ、4がいまいちだったね、強かったですね、そうだから4は降りらんないのよ、自力選手だから、そうってなるとやっぱ7がもうちょいもどきやっててほしかったけど、仕方ないよね、こればっかりは自分の、いや本当だよ、4まで立てや、普通だったら4の流れだけどね、1にツンツンされたけどね、脇腹ツンツンってね、あそこはもうちょっとね、小池選手に並ぶぐらいまで行ってればね、3がいい勢いです、中園さんね、突っ込んできたね、第7レース A 級準決勝戦は2番小池選手が突っ張って、そのまま私は法律の関係でアンダー18を阻止します、しっかりしてんな、では8レースの選手紹介が行われています。このレース2番の今村選手、4番の高橋選手、そして7番の小岩選手、6は何もしなかったね、本当にね、3分戦となっていくようです。あんだけやり合っちゃえば、どっちかというと、まあ、6は恵まれそうだけども、まあ、2が強かったな、小池君、ちょっと舐めすぎた、ここは3者になります、逃げ切りでしょ、強かった、では放送です、決定、1着2番、2着1番、3着3番、4の展開だけどね、本当にね、あそこまで白井くん頑張ってくれたからね、誰か来た、お客様に第7レースの払い戻し金をお知らせいたします、2社服1番2番230円、2社単2番1番340円、3連服1番2番3番570円、3連単2番1番3番1440円、ワイド1番2番160円、2番3番430円、1番3番430円、以上でございます。はい、当たった方おめでとうございます。日記させない中園、まあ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 しゃあない、順当けど、突っ張りで2-1ってのは小池君強かったね、白井選手でやり合ってるわけだからね、強かった、申し訳ない、2-1-4-6しか、おあ3がないってことか、宝剣武勇伝準備しとけよと、宝剣に武勇伝ないんだよ、無血陣武勇伝ならいっぱいあるけどね、無血陣武勇伝ならいっぱいあるよ、めちゃくちゃいっぱいある、何やん、無血陣武勇伝、スカイツリーと間違われて観光に来られた武勇伝武勇伝でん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 だよ、すげえ、生ちゃんかっこいいじゃん、生ちゃんかっこいいじゃんスカイツリーに間違えられて中国人が大量に来た中国人観光客のバスが止まっちゃった。武勇伝、武勇伝、武勇伝、伝伝伝伝だよ。生ちゃんかっこいい。そう。無血陣はいっぱいあるの、だって無血陣なんだから。宝剣はないんだよ。見たことしかない。てか、
都市伝説しか聞いたことない保険って実際するのいるよたくさん実際する、うん、見たことねえな見てみしたいやいや向けてるからまた看護客しちゃうよここで出しちゃったらえなんでスカイツリーに間違えられてえんちょっと待ってなんでって振りはちょっと違うなんでって振りはちょっと違うんじゃないじゃあ行きましょうまあ俺まあ3レース中2レース当たるんでこことこ次は多分じゃなくて当たるてか当たったもんだって3レース中2レース当たるって言霊で言っといて、うん、1レース外れしてだから8と9が当たるでしょさあ行きましょう2から2番の今村選手1番の吉永選手あ、奥さん帰ってきて2万円買ったらしい悔しいですいや、買ってよかったよこれ仲直りでしょじゃあ2万で焼肉食いかで終わりでしょねよかったよ2万負けてたらこれ俺の金何してんだーなるでしょね216中四国4番の高橋光選手だ昨日白井君とやり合ったねただ昨日だ小池選手とあれを見ると力の差白井選手の力の差を見るとちょっと考え方変わっちゃうけどなちょっとやっぱ3番の高橋選手がつきます東7番の小岩選手に5番の杉山さんがついて九州と3対2対2とまあ、切ってなりそうだなと、ね、切って、まあ、小岩選手が中段でしょと後ろからでしょ、まあ、多分今村さんの小池さん2社でも突っ張りましたけど今村さんの突っ張り先行は多分確率は相当低いと思う突っ張る確率はなので僕は下げるで予想しますでこの高橋選手が昨日白井選手とさっき言ったね白井選手との一周もがき合いで12秒2っていうね結構いいレースしてたんでいけない顔かと思ってたんですが小池選手と白井選手の実力の差を見るとこれいけちゃってもおかしくないけどね多分ちぎれ昨日もギリギリだったから213とかじゃないのこれ一番人気だね今うんでなるよねこれねただ何か気づきませんか皆様これこの形でこれでこうでしょこれが一番人気なんでしょ何か気づきませんかこの形が一番人気なんでしょ、うん、この形が、うん、気づきますよねあれ気づきますよね考えいい人ならあれだなまくりの一番人気ですよこれまくりの一番人気はデンジャラスですよ非常に危険ですよテニスリー的に言うと非常に危険ですよまくりの一番人気テニスリーだったんだうん傭兵時代に結構ありましたよ中東でまくりの一番人気非常に危険ですよ中東でまくりってあんなんだろう傭兵時代結構ありましたけどねまくりの一番人気でしょで来たところで 4.6 倍でしょ、うん、切ればいいじゃんここだけ買っとこうかなこう21から57で行かとくかなここはね21から57はちょっとつくんでね、切ればいいじゃんとでこれなかったらじゃあどうなんのよここでしょ1357ボックスマクイの一番人気は一番人気あれ俺なんか言ってたなんか言ってたよ
くぞ。3分前。なんかテニスリーの夢見てたな。もともとバッハ会長の言葉じゃなかったっけ。バッハ会長ももう賞味期限切れたでしょ。あ、そうなん。あ、そうなんっていうか賞味期限聞いてんのよ。賞味期限切れたでしょ。もう何年前オリンピック。去年じゃないの。いやいやいや、え、去年だっけ。いや2021だよ。2021か。うん、2年前だよ。もう早いよ、時の流れは。やっぱ笑いって生き物やからさ。あなたみたいにマラドーナ立ち止まっていないのよ俺は。あ、だからか。うん、だから今テリンスリーなのよ。戻ってる。だいぶ差が戻ってる気がするね。頼む。さあ、さあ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 、ごめんなさいね。サンペタさん、2から3461346と。根本さん、阪神タイガースサヨナラ勝ち。今季貯金25。強ー。貯金25っつったら、これ7も追加しました。俺らでいう貯金2000万ぐらいかな。よくわかんねえな。わかんねえ。誰かがミスしたら補ってる、まさにあれに近づいてますとね。126、うん、ポリスメン来るよと。オケラの、ごめんごめん、オケラの光。いやいや、オケラじゃねえから。まず、舐めすぎると嫌われちゃうぞ。 V やね。122全通コロナボックス。マクド一番人気はデンジャラス。その通り、チェンさん。テニスリーだったのびっくりとね。テニスリー何か、なんか面白いと。D に乗ったと。シーヤさん、こんばんはと。もう昨日行われたサッカー ACL。浦和の対戦相手のリーブンっていうのが、香港に高校生サッカー部の後輩が所属し、スタメン出場してるので見てきました。素晴らしい。うん、後輩は浦和と対戦、先輩は競輪で小銭稼ぎ、悲しいです。いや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 、それぞれの人生ありますから、ね、大丈夫。チェンさん、一弁人気、大事なところで噛むなよ。アサロさん、先方教豆知識一つと。もう本当、どんだけ細かく設定作り込んでるのよ。すごいね。本当にすごいよ。進撃の巨人並みに作り込んでるね、設定をね。あれな、ほんと最初なんて何も決まってねえだろこれと思ってたの俺、うん、まだ公表されてないとか、まあの最初の進撃の巨人の 1,2 巻なんて、うん、まだここは公表されてないみたいな。あれもう最終回の方なんだけど、ネットフリックスは、うん、全部つながんのよこれ。無理あるだろうと思ってたよ俺、これ全部つなげんのは、うん、さすがに無理があると思ってたら全部つながるんだよね。やっぱ考えてたんですよ。うん、それに近いわ、そのさ。無駄とは言わないけど、無駄とは言わないけど、進撃の巨人はあれで億万の富を、うん、ね、巨万の富を築いて、うん、浅野さんはこんな細かく設定考えて、うん、あの夜中にちょっとおじさんたちを笑わすって。ああ、最悪。記憶に残るけどね、おじさんたちには。おじさんたちのアイドルだよ。専門教豆知識を一つ。専門教のパリ・サンジェルマンは皆さん存知。専門教にもクラブチームがあるんだ。皆さんご存知の岐阜ピンクローターズですが、どういうことよ。専門教パリ・サンジェルマンって言われてるところが岐阜のピンクローターズなんだ。ああ、そういうこと。有名選手をバーって取って、うんうん、もういないよね。けどパリ・サンジェルマンもね、うん、今ネイマールもいなくなったし、メッシもいなくなっちゃって、皆さんご存知の、ごめんなさい、そのチームは2トップ、イタリア代表のフェラチオとイバラチオです。胸2トップとかあるんだね。確かにフォーメーションもあるんだ。1対1じゃないんだね。ねえ、胸のスポンサーは赤ひげ薬局から X ビデオに変わりました。限りなく X ビデオはグレーじゃない。黒に近いグレーじゃないの。三田さん、デンジャラスは安田さんと
誰だ、ノッチさんだ。先に安田さんの名前出てきた。2の2着付け。グーさん乗った後、マラドナでもキセでも立ち止まりすぎだろ。37追加ね。あと、早野さんコンパキバット。そういえばテリンスリーさんどこで何してんでしょう。どこで何してんだろう。なんかやらかしたんだっけ。テリンスリーなんか一回襲撃されてたね。え、誰かになんか暴力受けてた多分。あ、マジで暴力したんじゃなくて。したんじゃない方、受けた方だった気がする。受けたなら全然出れるよね、テレビね。まあ確かに弱かったんかな。どうなんだろう。あんだけ言っといてうわーってなっちゃって、あいつの言うことご真実当てなんないよみたいな。ご真実言ってるけどっていう。パスとね。チェンさん、延岡ビッグマラーズは戦法協界隈の地方の言うプロビンチャ、プロビンチャらしいのですが、市川剛選手入団できそうか。入団しねえよ。ねえよ。そういえば、宮崎のローカルタレントミスターバニーさんはいつ来へ。わからない。ミスターバニーさん4が悪さして、261買ってみた。ピンクさん、深夜さん気にしないで、私は塾の講師をしてましたと。教え子はボートレーサーに、教え子に大金ぶち込んで叫んでるのですよ。先生ねえ、いいですね。深夜さん3から12、12457と。みどりさん、岐阜ピンクローターズさすが、中部の前方教支部長と。支部長。タケルさん、俺のマラどうだ。言われたな昔。マラどうだって、うん、言われた。言われた。誰に言った。シメオネとかに言われた。バティスタに言われた。バティスタに、うん、俺のマラドーナー。そう。いやけどバチンでしょ、そんなの。そうよ。バティスタとの関係だって。瓶持ってこんだよ。空気中でパンパンパンで。いやマスコミじゃねえんだから、うん、ペイペイと。深夜さん、ピンクの7号艇さんすごい教え子ですね。大金ぶち込んでる応援する先生も素敵ですと。すごいね、教え子がボートレーサーになったってね。それ楽しみだね。ね、うちの親父の塾はもう潰れてましたけどね、とっくの昔に。いないの有名な教え子。市川塾のチラシが一応あって、うん、卒業生に姉ちゃんと俺の大学書いてて、おー入学してねえよと思って、入塾してねえよと思ったけど。さあ行きましょう、8レースです、どうぞ。危ねえ、家に着いたらいきなり大雨。あれ雨降ってんの今。凛太郎ゼーンとね、全然当たらない、球の難しいです。浅野さん、延岡ビッグマラーズは九州リーグの強豪ですが、全国リーグの宮崎宮崎一つのユナイテッドがあり宮崎一つのユナイテッドがあり、ダービーはかなり盛り上がります。宮崎ダービービッグマラーズ対一つのユナイテッドの、なんかこの努力、浅野さんのこのね、無駄な才能。なんか行かせねえかな、面白いんだけどね。ヘイボンさん、コーバーキバット、8レースだけ参加、このレース4からむと。レックンさんね。さあ明日明後日がお休みになります、ベビルト。で金曜日が小倉ですね。小倉です、発送いたします。左の人はわざと大野って書いて、いやいやわざとじゃない、俺もちょっと気づいたけど、もうスルーしてる、慣れちゃったもうなんか。光さん、2から134無駄って言うなと。いやいやいや、細かい設定ちゃんと作ってんだよね。だいたいトップ選手でいくらぐらいもらえるんですか、浅野さん。トップ選手でいくらぐらい。1番の吉永義弘が2番手、2番の今村凛太郎、サービンシー一輪さん、宮崎は懐かしいな、また行きたいな。お、ぜひとも来て。長く久しぶりだいて、断る。お母さん100円、100円、はい、あれる。はい、ですが、徐々に固まって2対3対2の周回になっていきそうです。あれー、高橋はこれ取っちゃったよ。2位取らしとかいいのに。番手は得点組3番の高橋ジョージです。2に取らしておけばいいのね。なんでだろう。Dやられてたんだ。うわーってなってた。顔パンソクだけ。これ突っ張っても今村中断でしょこれ。2番、1番、6番、四国中国。6番手から7番の小岩哲也。これちょっとやだね。初手がやだ。初手チェンジできないから、初手チェンジ。
シャリバとなんかシックスみたいなやつで、夏のシャッフルできねえかな、3回まで組み替えれますみたいな。これ中断だよ、どう考えても。鬼が小岩がこれちょっと嫌がらせに2のとこ行かないとね。あ、やり合っちゃった、やり合っちゃった。3が降りろ、3降りろ、6のところ。いいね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 。さあいいねいいねいいね。2がいらない、2がいらないんだよ、2がいらないんだよ。7は頑張んないと、7頑張んないと。あーダメだ、3もきついか。あ、6が来ちゃうこれ。あー勝って、結局そっちか。だいぶ頑張ったけどね、初手が全てだったような気がする。初手が全て。初手が全て、これはね、本当に初手が全てだったような気がする。浅田さん、フェラーチオでだいたい月給割引券10万円分と、月給で割引券10万円分とシティヘブンをタダでもらいます。ですから大体副業を持っています。エナジーは水泳のコーチです。迷いながら行ったような感じでね。やっぱ水の中自由に行けないとね、先方業できないよね。その分高橋選手がちょっと近かったやみたいな感じで、すごいですって降りるのかついていくのか判断難しい。あ、16まで行ってたかな。今村選手も突っ張らない、16ならつくかな、思ったのかもからない。6ちぎれなかったよ、確かに。なんかね、おいおいおいっていう、ブスタブスー、アーディーさん、あら意外とここ取ったって人いないな。またまくっていってっていうことですかね。そういう展開でゴーちゃんやりすぎた。吉永選手、見てきますよね。では放送です。お知らせいたします。ただいまのレースの1着は1番ですが、2着は2番と6番の写真判定を行っています。決定までしばらくお待ちください。写真判定、ただいま行われました第8レースは2着の写真判定決定まで出ちゃうさんね。ノーカンノーカンノーカン、ノーカンできたらな。原子もなんかバカバカしくなってきたな。ご覧いただいたラインは4番1番。おすまいさん取った、もしかして同着だったら半額か。そして3者のラインは、ハーディさんもね、あ、今日はダメだな、ダメな日だ。僕も全然当たってないな、昨日からオケラに連チャンしちゃうな。あとは6番5番、モテサイさんはスクワット、おお絶対やった方がいい。お佐藤慎太郎さん、16274枚ある、126が持ってないのかな。増やした前さんは1212ドンと入れたから、また川崎さん、はいはい162だから写真いらんやろ。どうだろう。チェーンさん、最後の6ちょい差しがどうか、スクワットの人多そう。松尾翔さん、こんばんは、こんばんは。グリーンカレーさんも、あ、お願いね。グリーンカレーさんも162なら7枚あるスクワット。だいぶ長いからね、確かに。同着まであるのかな。ミスターツーさん、写真判定か、2の可能性あるのかな。すみません、ねえよ、26しかない。でもスクワットやってください。言い訳の棟梁さん、パッと見6だけど2かな。まあ、こんだけ写真判定やってますもんね、棟梁さん。はい、5万円さん、同着半額以下になっちゃうんだよね。162ね、確かに微妙だな、これ6に見えないこともないけどな。生判定は6だな。けど生判定すげえ外れるからな。そう、長いですね、確かにね。まあけど審議じゃないからすぐ出ると思いますけどね、もうすぐね。来た。お待たせしました。決定。1着1番。
2着同着、2番6番同着だったね。誰が来た？お客様に誰？第8レースの払い戻し金をお知らせいたします。2着2番6番は同着となっております。2車服1番2番100円、1番6番920円、2車単1番2番240円、1番6番2320円、3連服1番2番6番340円、3連単1番2番6番450円、1番6番2番2850円、ワイド1番2番130円、1番6番260円、2番6番320円。以上でございます。はい、当たった方おめでとうございます。162の3連単そんなつかないんだね。2車単は結構ついたのに3連単のはあんまつかなかったね。確かにズブズブでもね、売れてたんだね井上選手の。1車食いか、あ違うな、ズブズブか、うん。さあ、だった方おめでとうございます。12がまあこれ100円、いや240円か、うん。さあ、行きましょう。やばい、言霊来ねえじゃん。言霊当たんねえな、まあ、とりあえずここ当てて勝ち客にして今日勝ったで終わろう、もうそれしかない。だってもう過去を振り返っても仕方ないよ。過去であそこ当たっとけば勝ってたのにとか、うん、あそこで合わせれば勝ってたのにとか、仕方ないよもうそんなこと言っても。じゃあどうすればいいの。未来を見るしかないよね。9レースここ当てるしかないんだよ結局。だからもう過去は振り返らない、うん、何言ってんだろう俺ね、あのちょっとね、うん、休み中毎日10時に寝てたの俺、シーナと一緒に。おう毎日おう、たまにふわってすっげえ睡魔くるんだよね。くそついてんじゃん早寝が。ミッドナイトしかやってなかったのに今まで。そうミッドナイト、なんならもう夜型だったのに1週間シーナとずっと9時、早くて9時、遅くて12時は寝てたの、うん、で朝は6時、うん、遅くても7時に起きてたの俺、うん、大体6時、早かったら5時ぐらい、うん、あもう5時か、もう来ちゃおうって5時、6時、7時までに起きてたの。それをずっと1週間繰り返してたら、うん、完全朝方になってたまにふわっとあれって時あって、今も全然意味わかんないこと言ってたもんね。さあ行きましょう、行くぞれ。4番の宮崎の星、田村大、1番の徳永明人選手がつきます。昨日は短期で素晴らしい短期がましね、今日つきましたね完全にね。そして6番のジョー選手に5番の木村選手、6号関東、3番の室井選手に2番の吉岡選手、7番の阿部選手がついて、ここが徳島高知の四国、2対2対3 S がちょっと難しいですが、ここまあ難しいですが、ジョーさんが中段立ち回りじゃねえかなと思うんですけどね。これ室井君かもしれないけどね、もしかしたらね。まあ田村さんはそういうのやんない方がいいね、昨日も言ったけど、田村さんはそういうなんか、あちょっといつもと違う中段取ってみようかななんてやっちゃうと、うわーわけわかんなくなっちゃったってなってね、飛んじゃうからね。なので、田村君は突っ張るなら突っ張る、
下げるなら下げてドーンっていう普通のレースをした方がいい。3分前、僕これ 3VS4 だと思う、うん、3と4のやり合いで、もうちょっと2がね不安すぎる、昨日の見てたら、うんうん、不安すぎるんで、昨日あの今村の大前後突きバテしてますからね、ってなのでこれ4が有利でしょうとね、ってことは1でしょうと、1から456456、一応逆転できるのは46でいきたいと思います、うん、これ1がね昨日1着取ってるんでね、田村を残す可能性もあるんですよ。これ1が1着取ってるんで、昨日ん3着まで出るんで、いや2着までだよね、2着と3着が1人なんで、3着でも上がれると思ったらやっぱ馬がいた方がいいんでね、目標がいた方が決勝も、うん、って考えると田村選手が一番いいんですよね、ってなった時に残しちゃう可能性があるんで、これ1が俺3着でもいいしと、なぜなら優勝することが目的なんだね、やっぱね競輪選手優勝、まあうまいこと勝ち上がって できれば完全優勝したいよ、それは、うん、完全優勝したいけども、やっぱ決勝を有利にするためには誰を残した方が得かっていうのを考えないとね、でだった場合は4でしょこれ残すなら。頼むこれで逆転、5連敗はまずいよ。同着いるから3着、同着の場合どうなんの、ほんとだ、ふみさんその通りだった、同着の場合どうなんの、ほんとだ、3着じゃダメかもしんないね、ほんとだわ、ふみさんその通りかもしんない、ふみさんこれ同着いるからダメなんかね、ふみさんとりあえずエアですが5000ポイント、そうかもしんない、同着いるね。さあアイルさんおめでとう、6万だとおめでとうね、ちょっと飛ばしながら、ヒカリさん3から1、2ね、うん、イルカのまくり頃ね、うん、ありそう、うん、6が絡みそうと、一発逆転ファイナルです、4の2着付け、6、1も全然あるなと、1313から456と、これ同着どうなんだろう、あ、三平さんは、室井選手のレースは、何があろうともけんと、うん、元瀬さん142と123、当てて終わろう、生さん当てて終わりたい、うん、4前線、最近のデータはパチスロポセイドンにそっくりと、ポセイドン あんまりヒットしなかったやつ、あの海のやつね、ゴッドのね一番ヒットしなかったやつ、玉の芸人の帽子かぶってる、そう玉の芸人の帽子かぶってます、これ見たら仕事っしょ、仕事しようか、あ今から仕事するの、大変大変だね。さあ皆さん明日明後日が、ベビロとお休みとなります、で金曜日が、小倉となります。明日、明後日。明日は、茶色と吉本を出させていただきます。宇都宮ですね。大宅の会。僕は大宅に、ベットしたんで、今回の優勝は。ちょっと、だからといって、トータルさんの時外すってわけじゃないけども、うん、ちょっと頑張ってほしいですね。ぜひともね。あと、終電の関係で、すみません、9レース終わりして、サクッと終わらせていただきます。玉野の、ちょっと、払い戻しがちょっとね、うん、画面が出るのが遅いんで、あー確かに、そこあそこだけでちょっとサクッと、うん、本当にサクッとになると思う、そこだけご了承ください、うん、小板さん3から156と、カーブンサさん2着同着のせいで森谷さん3着だったのに決勝上がれずがっくりというのを聞いたことある、あうーん、じゃあ3着でダメなんだ、じゃあ1の3着はいらなかったかもしれない、俺1の3着はうんいらなかったかもしれない、金曜の小倉は俺が行き別れの兄貴が出ると、うん、ニャンさんいろいろいよいよホテルアルファプレゼンツ運命のサイコロの時間にゃーと、ホテルアルファ、ホテルアルファってなんだろう、いや運命のサイコロがあれでしょ、嫁が違うシャンプー匂いした匂いした
運命のサイコロにゃーって。にゃにゃにゃー。一丁さん終電って何時なの？終電はもう12時前ぐらい。うん。にゃーさん。でもホテル店にゃーと。ルフィ346ボックス650折り返し。65か。さあ皆さんグッドボタンチャンネル登録よろしくお願いします。ベビドットではお得なキャンペーンをやっております。この YouTube の概要欄に書いてあります無料観覧申し込み先、そちらに申し込んでいただきますとなんと3000分のチャリカポイントがもらえちゃいます。さあどうやってもらうかと言いますと、まずはチャリカに新規入会していただきます。そこで発行されるチャリカ ID002 から始まるやつ、それを無料観覧申し込み先に登録するだけでこちらの流れで合計3000分のチャリカポイントがもらえちゃいます。それだけじゃございません。キャッシュバックの還元率が通常 1% スタートなのですが、その無料観覧登録に登録するだけでなんとずっと死ぬまでフォーエバーエンドレスネバーエンディング来世まで3倍の 3% スタートになります。これだいぶ大きいです。戻ってくるお金が3倍、スタートになるということです。なのでぜひとも無料観覧登録チャリカに新規入会よろしくお願いします。チャリロットはペイペイでチャージできるようになりました。ペイペイでチャージするとペイペイポイントが貯まって、無料観覧登録すると3000がもらえてキャッシュバックの還元率も3倍スタートになりますんで、ぜひともよろしくお願いします。無料です、無料です、無料です、無料です。ねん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 ねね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 ねチケットミッドナイト競輪開催2日目最終9レースを迎えました。 A 級準決勝3組目バンク4周回先頭員田中裕二選手です。では最終9レースのメンバー紹介です。1番熊本徳永明人、2番徳島吉岡敦史、3番徳島室井蓮太郎、4番宮崎田村大、5番茨城木村隆弘、6番山梨城幸弘、そして7番は高知の阿部寛。最終9レースは以上7名で行われる準決勝3つ目となります。室井蓮太郎、田村大、城幸弘、ラインは3つに分かれました。最終9レースまもなくスタートです。絶対はどう発送いたします。頼むよ。最終9レース A 級準決勝3つ目スタートです。5番茨城木村隆弘選手今度飛び出して前を取り、まもなく先頭位に追いつきます。1番徳永明人、4番田村大、九州勢です。車間を詰めていくのは6番の城幸弘、3番の室井蓮太郎が5番手後ろ組です。発電系は同県徳島ライン。あーなんか初手がやだねこれも。木村さん取っちゃうんだこれ。前段中段徐々に並びが固まってまいりますが、中段から攻めた方がいいような気がするけどな。そして予選でワンツー決めた城幸弘、木村隆弘、関東6番5番が前段です。2周目に入りました。2対2対3、隊列が固まっています。予選4レースワンツー決めた城木村の関東コンビはサイド連携前からの組み立てです。3番手4番手こちら九州勢となります。
予選は突っ張り先行2着粘った4番田村に。やだなこの並び、やだなもう本当に。宮崎熊本南九州勢5番手から3番の室井蓮太郎です。予選は突っ張り先行で逃げ切り勝ち。同県12番の吉岡、室井とは初連携。7番の高知の阿部がラインを固めます。室井は田村の横で足を止めて、そして残り2周関東勢を抑えます。3周1コーナーで室井蓮太郎が行っちゃった。これ中断になるもんね。なんでストったんだろう。田村、徳永、南九州で積極的に攻めてきます。こうなるのが見えなかったんかな。切って切ってなるとね。ここからどうすんだろうね、ジョーさん。いや、ジョーさんっていうか、もう気まずくなったかだよね、これね。いった、早めにいった。いやこれさ、3が恵まれか。田村さん、やれようなくていいよ。やれようなくていい。生かしちゃって。あ、まあ、いいよ、いいよ、いいよ。あ、いいね。いいよ。さあ、出ないだろう。出ない。徳田さん、頼むよ。出ないよ。出ないね。徳田さん、頼むよ。室井飛んだだろ。室井飛んでくれ。頼む、室井飛んでくれ。よーし、取った。ナイス、ナイス、勝ったぞ。4-1熱いんじゃない。ナイスだね。ナイス、よくやったよ。初手がうんぬんとか言ってすいませんでした。ナイス、ありがとう。みんな逆転だよ、これで。オッケーなんだよ。第9レースご覧いただきました。逆転。4-1何 6? 6416、4枚。よかった、ね、いやごめん、初手のあれとか言ってごめん。田村さんがやり合わなかったのが全てでしたね。ジョーさんが早めに来てくれたこと、で田村さんがやり合わなかったことが全てでした。ナイス、よくやったよ、ね、田村。これだけジョー選手もかかってましたね。最終的には田村選手、差も全然出なかったね。よくやった、よくやった、本当によくやった。決定、1着4番、2着1番、3着6番。うわ、本当によかった。誰か来た、勝利の女神来た。第9レースの払い戻し金をお知らせいたします。2社服1番4番390円、2社単4番1番1540円、3連服1番4番6番1220円、3連単4番1番6番8260円、よーし、1番4番200円、4番6番1030円、1番6番290円。以上でございます。言霊ってこういうことじゃ。当たった方おめでとう。よーし、勝ったぞ。さあ、ということで、すいません、終電の関係で、サクッと終わらせていただきます。本日の終始いきましょう。僕がゼロです。私が、うわー、底力見せましたよ。5連敗阻止、148%。おー、ナイス、よかった。金曜日は、小倉です、なので、すいません、ちょっと本当に終電の関係でサクッと終わらせていただきます。また金曜日にお会いしましょう。今節も本当ありがとうございました。休み明け、すごく楽しかったです、それでは皆さん、おやすみなさい。さようなら。